え？お前そんな田舎で医者やってるってマジ？そんなところじゃ来るのはじいさんばあさんばかりだろ？俺さ、そういう廃れたところにある診療所の医者って、本当に医師免許持ってるのか疑問だったんだよね。もしかしてとんだやぶ医者だったりしてな。実は診療行為じゃなくて介護行為だったりして。学会で20年ぶりに再会したのは医学部の同級生の鈴村。彼は都内の S 総合病院の院長の息子で、学生時代から何かにつけては俺たちのことを貧乏と罵り見下してきた。そして鈴村は突然真顔になったその顔を俺にぐーっと近づけ、耳元で囁いた。そういえばさ、お前マジで医者やってんの？確か学費が払えなくなったとかで医学部を途中で辞めたんじゃなかったっけ？お前、実はモグリとかじゃないよな。犯罪とかしてないよな。確かに田舎の診療所ではやれる医療行為は限られている。だからといってやぶ医者だのモグリだのあんまりじゃないか。だがその時、偶然通りかかった鈴村の父が顔を真っ青にしながら鈴村に向かって、お前誰に向かってそんな口を聞いてるんだ。彼はな、と俺の正体を明かすのだった。俺の名前は新田健。俺には弟がおり、名前は裕二という。両親は俺たちが小さい頃に亡くなり、それからは祖父母が親代わりとなって俺たちを育ててくれた。暮らしは決して楽とは言えず、金銭面ではかなり苦労した。それでも二人は俺たちにひもじい思いをさせまいと懸命に愛情を注いでくれた。時計の針が3時を指すたびによもぎ餅を作ってくれた祖母の後ろ姿を思い出し、その時の匂いはいつまでも胸に残っている。しかし学校では同級生たちからは身なりが貧しいということもあって目をつけられていた。特に弟の裕二は勉強ができたためからかいの対象になることが多く、その度に俺は裕二の前に立って必死に守っていた。おいお前、この計算やってみろよ。頭のいい新田くんだったら楽勝ですね。なんて書いてあるのかわからないよ。同級生が適当に書いた計算式のようなものを目の前にして困っている裕二の姿を笑って楽しんでいる。おいお前ら、裕二に何してるんだ。同級生たちがハッとした表情でこちらを振り返った。やーべえ、裕二の兄ちゃんが来たぞ。逃げろ逃げろ。同級生たちは一目散に逃げていった。裕二は思わずしゃがみ込み、下を向いてベソを描いている。裕二、兄ちゃん、僕、わかってる。もう泣くなって。俺も同じようにしゃがみ込んで、裕二が泣き終わるのを待った。学校でのことは祖父母には一切話していない。ただ、この狭い田舎町のこと、祖父母もうすうすは気づいているのだろう。時たま心配そうに俺たちを見てくることがあるのだが、何も聞かずただ、俺たちが帰ってくるのを優しく迎えてくれるのだった。そんなある日のこと、いつものようにみんなで朝ごはんを食べていると、祖父が突然胸を押さえて倒れてしまった。おじいさん、おじいさん。じいちゃん、ねえ、声聞こえてる？だが、じいちゃんは問いかけに応じることなく、その場に横たわっている。祖母は電話口に駆け寄り、119をダイヤルする。祖母は必死に、じいちゃんの名前と意識がないこと、早く来てほしい旨を早口で伝えた。兄ちゃん、大丈夫だ裕二。今にも泣き出しそうな裕二の肩を抱きながらも、
内心は涙をこらえていた。そうです。意識がなくて。場所は土管村の。すぐには来られない？そんな、お願いします。早く来てください。祖母は固く電話を握りしめながら必死に懇願している。漏れ聞こえてくる話によると、この辺りは山奥ということもあり、救急が到着するまでに30分以上かかると言われた。俺はユージの顔を見た。先ほどまでの泣き虫の表情とは打って変わって、俺と同じことを思ったようだ。俺たちは迷わず家を飛び出し、町医者のもとへ走った。季節は真冬。朝は氷点下になることも多いこの時期にもかかわらず、俺たちは裸足にサンダルのまま、無我夢中で走った。先生、先生、いますか？先生。町で唯一の診療所の扉を、俺たちは必死に叩いた。するといきなり扉が開かれ、中から白衣を着た初老の男性が姿を覗かせた。この町唯一のお医者さんだ。彼は俺たちを見て、思わずしかめっ面をした。じいちゃんが倒れたんだ。救急車を呼んでも30分以上かかるって言われて。だから先生、じいちゃんを助けてください。助けてください。だが、先生は顔色一つ変えず、こう言い放った。そうか。それは気の毒なことだ。ぜひこちらとしても助けたいところなんだが、あいにく今日はお偉い先生方の健康診断をやっていてね。それどころじゃないんだ。そして先生は、汚いものを見るような目つきになって、悪いんだが、貧乏人は後回しだ。さあ、帰りなさい。そう言って、扉を閉めてしまった。俺は何度も扉を叩いたけれど、二度とその扉が開くことはなかった。兄ちゃん。俺はユージに声をかけられるまで、扉の向こうを睨みつけていた。とぼとぼと家に帰ってきた。ただいまー。だが、いつものような返事は聞こえてこない。なんだか嫌な予感がして、寝室にしている和室に向かった。ばあちゃん。目の前には、白い布をかけられ、布団に横たわっている祖父がいる。その傍らに、まるでそこだけ時間が止まったかのようにうつむいている祖母が座っている。おじいちゃんね。ダメだったよ。先ほどまで家族団らん、仲良くご飯を囲んでいたのが嘘のようだった。じいちゃん、ごめんな。ばあちゃん、ごめん。俺は町医者からの理不尽な物言いを思い出し、自分が何もできなかった不甲斐なさでいっぱいになった。涙をこぼすまいと必死にこらえる。つながれているユージの手の握りが、さらに一層強くなった。その翌日、小さなお葬式が執り行われた。祖父はとっても優しい人で、日頃からただでさえ少ないうちの食料を近所の人に分け与えたり、畑の野菜を持って行ったりしていた。困っている者同士、助け合いだ。が口癖だった祖父。当然近所の人たちは、祖父を心から慕っていて、お葬式の準備や参列者への対応等を手伝ってくれた。そんな中、俺とユージは一言も口を開くことなく、ただ祖父の遺影を見つめているだけだった。祖父の49日が終わり、新田家も少しずつ日常が戻りつつあった。兄ちゃん、小学校からの帰り道、俺たちは石ころを蹴飛ばしながら歩いていた。どうしたユージ。俺。ユージはもじもじしながら何かを言いたそうにしていたが、なかなか出てこない。その間に石ころはどこかに行ってしまった。兄ちゃん、俺、医者になる。え？
医者？いきなりの宣言に、俺は不意打ちを食らうも、ユージの顔は真剣だった。俺はじいちゃんが死んでしまったことも悲しいけど、あの先生が、貧乏人は後回しって言ったことも悔しい。あれから、俺が助けられたらって何度も思ったんだ。だから、俺は金持ちも貧乏も関係なく、助けてあげられる人に絶対なりたいんだ。そう言い切ったユージにはもう、泣き虫の面影は感じられなかった。それ、かっこいいな。お前がなるなら、俺もなる。ユージと一緒にならば、医者になれるんじゃないか。不思議と根拠のない自信が俺の中に湧いてきて、俺は安易な理由で医者を目指すことにしたのだ。それからというもの、俺たちは切磋琢磨して勉強に励んでいった。小学校を卒業し、山を降りたところの中学に進んだ俺たちは、同級生たちが街に繰り出し遊びに行っているのを横目に、図書館に行っては閉館時間まで勉強していた。一緒に勉強しているとは言っても、ほとんどがユージから教えてもらっていたのが本当のところだが、ユージは勉強がよくできるだけあって、成績は学年トップを常にキープしていた。ごめんな。俺に教えるばかりで全然集中できないだろう。気にすんなって。俺も教えることで勉強になるし、理解も深まるからな。俺、教える方が向いていたりして。こうして、俺とユージは学生のほとんどを勉強に捧げたことで、県内一、偏差値の高い高校に進学。勉強漬けの3年間の努力が実り、国立大学の医学部に入学が決まったのだ。入学金と学費は、祖父が俺たちのためにと残してくれた、わずかばかりのお金と、奨学金でなんとかなったが、働かないと生活ができない。そこで、早速居酒屋のアルバイトを始めた。勉強とアルバイトの両立は思った以上に大変で、俺は睡眠時間を削って勉強に打ち込んだ。ユージも頭の良さを生かして、家庭教師のバイトを始めた。医学部は医者家族の子供が多く、貧乏な俺たちはかなり浮いていた。だが、大半の同級生は気にすることなく、ごく普通に接してくれた。時には食事をおごってくれたり、講義でわからない問題を教えてもらったりと、人間関係も構築されていって、俺はようやく大学生活を謳歌できることが嬉しくてしょうがなかった。俺たちにようやく春が来たんだ。勉強は大変だけど、ユージや友人たちと励まし合いながら、少しずつ医者への道が開かれていくんだと、信じてやまなかった。あの悲劇が起こるまでは。はーい。では、息を吸って。吐いて。ゆっくりね。そうそう。女性の丸い背中に聴診器を当て、少しの異変を見逃さないよう、懸命に耳を澄ます。はい、いいですよ。どうも。服を整え、祖母の年齢と変わらないぐらいの彼女が、ゆっくりとした動作で椅子に座る。心臓の音も綺麗ですし、特に変わりはなさそうですね。今日からは普通に生活して大丈夫ですよ。でも、無理はしないでね。何かあればすぐ来てください。お大事に。ありがとうございます。先生がいるから心強い限りだわ。女性はそう言って、ほっとした様子を見せた。それを見て、俺もほっとする。のんびりとした足取りで、女性が診察室から出て行った後も、俺はカルテの記入や書類作成等を片付け、ようやく一息ついた頃には、あたりが暗くなり始めていた。今、俺とユージは、山の奥深くにある、限界集落にある小さな診療所で働いている。
言ってはなんだが、昔ながらの診療所なので、見た目はボロボロで、看板の文字は剥げて読みにくい。でも、自然豊かで、人情味あふれるこの雰囲気が、幼少期に過ごした田舎町に重なり、とっても気に入っている。診察室の窓から見える山々が、俺の心を落ち着けてくれるのだ。忘れ物はないか？慣れないスーツを身につけ、身だしなみを確認している傍らで、ユージがまるで女房のように、あれこれ準備を手伝ってくれる。俺は黒い革のカバンの中を、さっと見ながら、ああ、大丈夫だ。完璧。それにしても何年ぶりだ？東京行くの。あの時以来だから、もう忘れたわ。今日は東京で行われる学会に行くため、朝から準備に余念がない。診療所を休みにすることが唯一の気がかりだが、今日はどうしても出向かなければならない事情があった。じゃあ行ってくる。気をつけてな。お土産期待してる。オッケー。お前こそ無理せずな。ああ、ありがとう。一抹の不安を抱えつつ、俺は東京に向かうべく、バスに乗り込んだ。久しぶりに降り立った都会のゴミゴミした雰囲気に、半ば戸惑いを見せつつ、会場に向かった。会場はいろんな人たちでごった返していて、俺は久しぶりに再会した大学時代の恩師に挨拶をしたり、大学時代の同級生たちとの談笑を楽しみながら、華やかな空気を楽しんでいた。すると、向こうから数人、ニヤニヤした顔を浮かべながら、こちらへ歩いてくる。よう、久しぶり。おお、久しぶり。元気そうだな。まだ医者やってんの？ああ、一応やってるよ。随分と見下した物言いをしているのは、鈴村優吾。医大時代の同級生だ。鈴村は、S 大学病院の院長の息子だ。大きな総合病院で、医療ドラマのロケでも使われることが多いらしい。そんな恵まれた家庭環境を鼻にかけ、貧乏で田舎から出てきた俺たちのことを何かにつけては馬鹿にしていた。あれは医大時代、校内の図書館でレポートを書いていた時のことだった。ユージと久しぶりにご飯を食べようと約束していて、すでにレポート提出を終えていたユージは本を読みながら隣で待ってくれていた。そこへ鈴村が獲物を見つけたように素早く近寄ってきた。お前たち、ずいぶん熱心だな。そう言いながら、パソコンの画面を覗き込もうとした。ああ、なんてったって専門用語が多すぎて、講義が追いつかないからな。こっちは必死だよ。まあ、所詮、田舎でコネもない貧乏なお前らが、医者になれるとは思わないけどな。俺はあまりの言い草に顔を上げた。俺は鈴村をぐーっと睨みつける。だが、鈴村はひるむことなく、弟に標的を変えた。そちらの弟さんは優秀みたいだけどな。でも、どんなに本を読んでるところを見せたところで、貧乏はにじみ出ているんだよな。不思議だよな。そう言って、鈴村は弟が読んでいる本を取り上げようとするが、ユージがうまくかわした。その仕草を面白く思わなかったのか、俺たちへの暴言はさらにひどくなる。お前らは生まれた時からがそもそも違うんだよ。医者になれたところで、せいぜいしがない町医者止まりだな。医者になっても貧乏ってか？今のうちに俺に恩売っておいた方がいいぜ。気が向いたら、大学病院の清掃員に呼んでやってもいいぜ。俺は怒りのあまり、言い返そうと口を開きかけたが、隣からユージが手を伸ばし、静止するポーズを取ったので、ぐっとこらえた。俺はレポートに目線を落とし、
鈴村を視界から完全に消した。ユージも気にすることもなく、本の世界に没入したようだ。そんな俺たちの様子を見て、これ以上言っても無駄だと思ったのか、鈴村は舌打ちしながらその場を去っていったのだった。鈴村と話していると、そんな数々のもてあそばれてきた過去が次々と蘇り、俺は居心地が悪くなってきた。早く立ち去りたいと思いつつも、鈴村はしつこく、なかなか俺を解放してくれようとはしない。俺はさ、親父の大学病院で働いてるんだ。しかも、うちは最先端を言ってるからな。お前みたいな貧乏出身とはわけが違うんだよ。格好をつけたいのか、髪をところどころいじりながら自慢してくる。ところでさ、タケルはどこで働いてんの？感動村っていう山奥の村の診療所で医者やってるよ。すると、鈴村は嬉しそうに。感動村？何それ、どこ？何県にあるの？この俺でもその場所はちょっとわからねえな。学生時代と変わらず、俺をバカにしてくる。そんなところじゃ、来るのはじいさんばあさんばかりだろ？俺さ、そういう廃れたところにある診療所の医者って、本当に医師免許持ってるのか疑問だったんだよね。もしかして、とんだやぶ医者だったりしてな。実は、診療行為じゃなくて、介護行為だったりして。鈴村の暴言は、とどまることを知らない。だが突然、真顔になったその顔を、俺にぐーっと近づけ、耳元で囁いた。そういえばさ、お前マジで医者やってんの？確か、学費が払えなくなったとかで、医学部を途中で辞めたんじゃなかったっけ？お前、実はモグリとかじゃないよな。犯罪とかしてないよな。すると、少しずつ意地悪な目つきになり、いつの間にか話の輪に加わっていた取り巻きたちと一緒にバカにし始めた。その時、思わぬ声が飛び込んできた。おー、新田くんじゃないか？その後、弟さんの様子はどうだい？おかげさまで順調です。ありがとうございます。鈴村の父で、S 大学病院の院長が偶然通りかかり、声をかけてきてくれたのだ。あれ？父さん、なんで地方のやぶ医者のこと知ってるの？鈴村が発したやぶ医者という言葉に、それまでにこやかだった院長の顔が、たちまち真っ青になる。お前なんてことを言うんだ。彼を誰だと思ってる？誰って、こいつは金欠で医学部中退して、どうやって医者になったのかわからない地方のやぶ医者だろ？お前はバカか？すると院長は、怒りに満ちた声を鈴村に向けた。あまりの迫力に、周囲にいた人間が俺たちを遠巻きに見つめている。新田くんはな、ハーバード大の医学部を首席で卒業した、大変優秀なお医者様だ。ハーバード？想定外の事実に、鈴村は思わず固まってしまった。いつの間にか増えていた周囲の人間も、その事実にざわつき始めている。話は医大時代に戻る。校内の図書館で、鈴村に散々嫌味を言われたあの日、結局レポートに集中できず、翌日に持ち越すこととなった。ユージとレストランに向かって歩いていたが、俺はまだ腹の虫が収まらなかった。鈴村のやつ、自分が病院長の息子だからって、こっちを散々バカにしやがって。まあ人間って、自分より下がいると見下していいと思っちゃうんだろうな。だからって、ユージのことを散々コケにしやがって。絶対許さねえ。だが、張本人はそんなことを1ミリも気にしていないといった様子で、まあまあ、
言わせとけばいいよ。俺は気にしてないし。それよりもさ、あいつらをギャフンと言わせられるぐらいの医者になって見返してやろうぜ。な。と、ユージが俺の肩を抱き、とびきりの笑顔を見せた。その時だった。危ない。その声が聞こえた時はすでに、俺は道の端に転がっていた。ユージ？俺は必死にユージの姿を探す。俺が倒れている場所から5メートルぐらい先のところに横転したトラックがいた。その下あたりに見覚えのあるズボンと靴。ユージ！大丈夫ですか？今救急車呼びましたから。どこか痛いところない？トラックの下に弟が。俺はそう言って完全に意識が飛んだ。目が覚めると、そこは病院のベッドだった。どうやらショックのあまり気を失っていたらしい。目撃者によると、歩いていた俺たちの背後から思いっきりトラックが突っ込んできたそうだ。幸いなことに俺は軽い打撲で済んだが、ユージは俺をかばって引かれ、全身を強く打った。なんとか一命は取り留めたものの、その衝撃で脳に損傷を負い、体に麻痺が残ってしまったのだ。医者への道は永遠に断たれてしまった。俺は自分を責めた。どうしてユージがこんな目に遭わなければならないのか。俺が変わっていれば、こんなことには。だが、ユージは俺に喝を入れるように、こう言ってきたのだ。兄ちゃん、俺の分まで必死に勉強して、医者を目指してよ。あの町医者がじいちゃんにしたこと、忘れてはないだろう。兄ちゃんには、あいつや鈴村たちを見返すぐらいの医者になってほしいんだ。俺は無理だよ。俺はお前の背中をいつも追いかけてた。医者になるのだって、お前がなるからって。どうしてお前がこんな目に。俺だったらよかった。俺だったら。兄さんやめてよ。兄さん、俺は兄さんを守れてよかったと思ってる。小さい時、いじめっ子たちから兄さんが守ってくれなかったら、今の俺はなかったよ。だから兄さん、俺の分まで、頼むよ。ユージの目は湿っていた。辛い胸中を隠し、ユージなりに俺を励ましてくれているのだと分かった。こんなことに負けていられるか。そこから俺は、人が変わったかのように必死で猛勉強した。大学の勉強と並行し、ユージの体がどうしたら元通りになるかを必死で調べた。だが、今の医療知識ではそれが難しい。なんとかして、ユージの体を治せる方法はないだろうか。だが、今の環境では到底、その知識や技術を得ることは難しい。俺の意識はその一点だけになり、居酒屋でグラスを運んでいる時も、友達と話している時も、そのことが頭から離れなかった。そして俺は腹を決めた。俺はせっかく入った医大を中退し、単身アメリカに渡って、ハーバード大学で一からのスタートを切ったのだ。慣れない英語と環境の中で、俺は必死に食らいついていった。時にはアジア人という理由で、理不尽な扱いを受けることもあった。それでも、ユージの体を必ず治すという強い目標が、常に俺を奮い立たせてくれた。その結果、俺はハーバード大学を首席で卒業することができた。その後、メディカルスクールに4年通い、専門的な医療知識を次々と吸収していった。俺は脳外科医としてアメリカの病院を転々とし、積極的に難しいオペをこなし、成功させていったのだ。アメリカに渡り数十年経った頃、俺のオペの手腕が素晴らしいと、欧州全域の病院関係者の耳に入り、欧州トップクラスの病院から
オファーを受けたものの、有事のことが気がかりだったこともあり、帰国を決めた。久しぶりに日本の地に降り立った俺は、たまたま用事があって、かつて在籍していた医大を訪れた。そこで、思わぬ人物と再会したのだ。おー、新田くんじゃないか。久しぶりだね。日本に帰ってくることは聞いていたが、まさか会えるとはな。君の功績をいろいろ聞いているよ。私も同じ日本人として誇りに思うよ。お久しぶりですね、院長。そう評価していただけてありがたいです。まあ、ただ俺は目の前の患者さんのために全力を尽くしている。それだけですから。すると院長はしばしば考え込むような仕草をとった後、なあ、新田くん。君、今はどこで働いているんだ？まだ帰国して1週間ぐらいなので、これからいろいろと掛け合ってみようと。すると院長から思いもよらない提案が返ってきた。もし君さえ良ければ、うちの病院に来ないか？もちろん特別待遇で迎えさせてもらうよ。思いがけない申し出に、俺は驚いた。ある思いを秘めていた俺は、一か八か、思い切って切り出すことにした。ありがとうございます。喜んでお受けしたいところですが、こちらが出す条件を飲んでいただければ、難しい手術はすべて自分が担当させていただきます。いかがでしょうか？条件というのはこうだ。一つは、有事の手術を S 大学でさせてほしいこと。それは大変難しい手術なのだが、自分が執刀するつもりであること。二つ目は、環境のいいところで有事の看護をさせてほしいことだ。難しい手術である分、リハビリには長い時間をかける必要がある。そのためには、有事の負担になることなく、ゆったりとした環境でリハビリしてほしい。院長は、俺の話を聞き、しばらく考え込んでいた。そして、わかった。その条件はすべて受け入れよう。難しい手術もできる限り君に担当してもらう。もちろん、こちらとしても、できる限りのサポートはさせていただくよ。そう言って、笑顔を浮かべた。こうして俺は、S 大学病院の脳外科医として、いくつもの難しいオペを担当し、成功させていった。その結果、病院内で完全に信頼を得るまでになり、いよいよ難しいとされている有事のオペに踏み切ることにしたのだ。さすがの俺も緊張した。もし失敗するようなことがあったらと。だが、これまでの幾多の難局を乗り越えてきた。大丈夫だ。成功させてみる。張り詰める緊張感の中、俺は数十時間にわたってメスを握り続けた。有事のオペは見事成功し、術後の経過も順調ということが確認でき、俺は院長からの取り計らいで、山奥にある感動村というところの診療所で、医者として働くこととなった。今は、医者として村人の体を診察する傍ら、無理なくリハビリに励む有事を見守りつつ、のんびりとした生活を送っている。嘘だろ？あの難しい手術、全部タケルがやっていたなんて。でも、ハーバード大学を出ているなんて、いくらでも嘘つけられるんじゃないのか？もし本当なら証明してもらいたいもんだね。鈴村はこの後に及んでもなお、俺を陥らせようとしている。お前はまだそんなことを言うのか？今日の学会のメインとなる発表を新田くんにしてもらうことになっている。しかも、弟さんのオペに関する論文だ。これでまた、たくさんの患者さんが救われることになると思うと、私は嬉しくて涙が出そうだよ。院長は感極まっている一方、
鈴村の疑い深い表情はさらに深まっていく。すると突然、院長が鈴村を指さした。優吾、お前は医者としての自覚がまるで足りない。まずは今日の発表をちゃんと聞くことだ。寝てやり過ごせると思ったら大間違いだ。鈴村は図星だったようで、肩をビクッとさせた。なんなら、今度新田くんのオペを見学したらいい。すごいんだ彼は。お前の足元にも及ばないよ。これを機に、勉強させてもらいなさい。はあ？俺はいずれ教授の座につく人間なのに？お前はバカか？呆れた様子で、院長は続けた。誰がお前を教授にすると言った？私はね、新田くんに後を継いでもらいたいと思っているんだ。すでに話も通してある。そんな。鈴村は思い描いていた未来予想図があっけなく崩れ落ちたことが相当ショックだったようで、その場にへたり込んでしまった。院長、その話は。だが、院長は俺の言い分をかぶせるように、君がうちに来てくれたら、たくさんの人が助かる。俺は周りから金しか見ていないやつだと陰口を叩かれているが、別にそんなことはどうでもいい。確かに、手術をすればするほど金にはなる。だが、金のことしか考えていない病院はいずれ潰れていくことになるんだ。そこで一度咳払いをすると、院長は俺の目を見据えた。結局最後に残るのは、助からないと思っていた患者を救うことができる病院なんだ。私はそう信じている。心からね。院長の秘めた思いを初めて知り、俺の心は大きく揺さぶられたが、すぐさま脳内に裕二の顔が浮かぶ。返事は急がない。ゆっくり考えてくれ。はい。弟と相談して、必ずお返事させていただきます。そう言って頭を下げた。鈴村、ちょっと近いんだけど。うるせえ。俺には時間がないんだよ。最近はこの調子なので、ちょっとめんどくさく思っている。学会での発表は大成功に終わった。そこから徐々に S 大学病院の評判も高まってきている。そしてもう一つ、俺を取り巻く状況も変わってきた。あれだけの嫌味や暴言を吐いてきた鈴村が、まるで金魚の糞のように、俺の後をついて回るようになったのだ。鈴村は何かあると決まって、おい、次の教授は俺なんだからな。お前みたいな嘘のような経歴のやつに負けてたまるか。お前が海外で学んできたという技術、そっくり全部盗んでやるからな。と息巻いていて、最近なんだか鬱陶しい。鈴村は、口は悪いしプライドも高いのだが、ガッツだけは一人前である。俺は教授になど一切興味がないので、どうかこの調子で、いい医者になっていってくれることを願っている毎日だ。そして裕二はというと、オペを受けてから日を追うごとに調子が良くなり、少し麻痺は残るものの、普通に生活ができるほどの状態にまで回復してきた。そして、今は自分の経験を生かし、リハビリトレーナーとなって、診療所を支えてくれている。今までは診察だけで、その後のケアが十分に行えなかったのだが、リハビリ機能を兼ね備えたことで、一人一人の体の状態を見ながら、無理のないケアを行える。これが、村の人たちに大いに受け、たちまち診療所は人気となった。診療所は常に満員状態となり、俺一人で見ることに限界が出てきたため、時々 S 大学病院から先生が週替わりで来てくれるようになった。来週は診療所のリフォーム工事を控えている。これからは誰も
ボロ診療所などと呼ぶことはないだろう。俺はようやく祖父母の思いに応えられたと思っている。人の命に貧乏も金持ちも関係ない。俺は医者としていくつもの命を救うべく必死で戦ってきた。手術台に立つたび、人は命の前では平等なのだと痛いほど実感させられてきた。これからも信念を持ち、目の前の人たちを救っていきたいと思っている。朝9時、今日も診療所にはたくさんの命が溢れている。100人の宴会が突然キャンセル？雨に打たれる温泉旅館。その玄関先でおかみが呆然と立ち尽くしていた。大輝くん、うちの旅館、もうダメかもしれない。震える声でおかみが告げる。俺の部長が約束した大型予約。それが当日にドタキャンされたのだ。目の前の彼女はあまりにも傷ついていて、脆く見えた。だが、俺の中で怒りの炎が燃え上がる。あの男、最初から予約する気なんてなかったんだ。従業員たちの奮闘、大量の仕入れ、すべてが水の泡になろうとしていた。その時、俺の脳裏に一つの計画がひらめいた。俺に任せてください。必ず何とかします。俺は携帯を取り出し、ある番号を押す。もしもし、緊急事態です。今すぐ集まってください。温泉旅館を救うため、俺の復讐が今、始まろうとしていた。俺の名前は赤木大輝、32歳。つい昨日まで海外で過ごしていたが、今はこうして日本の土を踏んでいる。久しぶりの故郷の空気が、懐かしさとともに何か新鮮な感覚を呼び起こす。東京、丸の内の高層ビル街。ガラスと鉄骨が織りなす現代的な建築群の中に、ひときわ目を引く洋風の建物がそびえ立っていた。築100年を超える重厚な外観は、歴史と伝統を物語っている。その正面玄関に立つ俺の胸は、懐かしさと緊張で高鳴っていた。ただいま。そっとつぶやいた言葉が、朝の冷たい空気に溶けていく。大和観光株式会社。日本を代表する旅行代理店であり、全国各地の各旅館やホテルとの太いパイプを持つ、業界のオスだ。創業以来100年以上、日本の観光業を牽引してきた名門企業。その本社に、俺は5年ぶりに足を踏み入れようとしていた。ロビーに入ると、壁一面に飾られた日本各地の絶景写真が目に飛び込んでくる。温泉地の雄大な山々、古都の風情ある街並み、青い海に浮かぶ離島の美しさ。これらの景色を多くの人に届けること。それが俺たちの仕事だ。エレベーターに乗り込みながら、俺は深呼吸をする。5年前、海外派遣の辞令を受け取った日のことを思い出していた。あの時は、不安と期待で胸がいっぱいだった。そして今、その経験を胸に、再びここに立っている。14階新規事業開発部。機械的な音声とともにドアが開く。新規事業開発部のフロアに足を踏み入れると、すぐに異様な雰囲気を感じ取った。俺の周りで働く社員たちの視線が、ある一点に集中している。その視線の先には、背広姿の中年男性が立っていた。君が赤木くんかね。低く落ち着いた声で男が話しかけてきた。細身の体型にきっちりと整えられた口ひげ。威圧的な眼差しが俺を上から下まで寝踏みするように舐め回す。はい、赤木大輝と申します。本日付で海外から戻ってまいりました。俺は背筋を伸ばし、できるだけ堂々とした態度で返事をした。ほう。男は腕を組み、眉を潜める。その表情には明らかな不満の色が浮かんでいた。私は鏡誠一郎。この部の部長を務めている。君の経歴は聞いているよ。確か、中卒だったね。鏡部長の言葉に周囲がざわついた。その反応を楽しむかのように、鏡は薄く笑みを浮かべる。はい、そうです。俺は動じないように努めたが、
心の中では複雑な感情が渦巻いていた。中卒という事実は俺の人生の一部だ。それを恥じてはいない。むしろそこから這い上がってきた自負がある。しかし、この男の態度は明らかに俺を見下していた。面白い。海外で何をしてきたのかは知らないが、大した仕事ができるとは思えんな。高校にも通っていない君に、我々が打ち出している広告の文字が読めるのかね。やれやれ、とんだお荷物が送られてきたものだ。この新規事業開発部は、我が社でもエリートしか配属されない部署と言われているんだが、人事も何を間違って、君のような中卒の人間を。鏡の言葉は、トゲのように俺の心に刺さる。しかし、俺は平静を装った。私なりに精一杯努力してまいります。俺の冷静な返答に、鏡の顔に一瞬驚きの色が浮かんだ。しかし、すぐにその表情は消え、再び高慢な笑みに戻る。努力か。中卒なのだから、そうとしか言うほかあるまいな。まあいい。とりあえず君には雑用をやってもらおう。書類の整理とか、お茶組みとか、そういうのなら、君のような人間でもなんとかやれるだろう。鏡の言葉に、フロア中が凍りついたような静寂が流れる。わかりました。精一杯頑張ります。俺の声は、自分でも驚くほど落ち着いていた。鏡は、軽蔑的な目つきで俺を見下ろすと、くるりと背を向けた。よし、それじゃあ早速仕事だ。今から重要な商談がある。お前はカバン持ちとして俺についてこい。鏡の言葉に俺は一瞬戸惑いを覚えた。だが、それ以上に気になったのは突然の商談の話だった。はい、承知しました。そう答えながらも、俺の頭の中は混乱していた。海外から戻ったばかりの俺に、いきなり何の準備も説明もなく、商談に同行させるつもりなのか。鏡は、俺の困惑など眼中にないという顔で、さっさとエレベーターに向かって歩き出した。俺は慌てて彼の後を追った。エレベーターの中で、鏡はようやく、今日の商談先について口を開いた。今日の商談先は、箱根の老舗旅館、天空の湯だ。お上の雨宮さんと会う予定になっている。その言葉を聞いた瞬間、俺の心臓が大きく跳ねた。雨宮？まさか、あの雨宮さんなのか？記憶が一気に蘇る。中学生の頃、俺を支えてくれた優しいお姉さん。初恋の人。何をぼーっとしている？さっさと乗れ。鏡の声で我に返った俺は、急いでエレベーターに乗り込んだ。動揺を悟られまいと、必死に平静を装う。エレベーターが下降を始める中、俺の心は激しく揺れ動いていた。5年ぶりの再会。しかも、こんな形で。俺は今、どんな顔をして、雨宮さんの前に立てばいいんだろう。だが、それ以上に強い感情が胸の中で膨らんでいた。再会への期待と喜び。そして、かつての約束を果たせるかもしれないという希望。おい、何を考え込んでいる？商談中はしっかりメモを取れよ。お前にそれくらいはできるだろ。鏡の冷たい声が俺の思考を現実に引き戻す。はい、必ず。俺は静かに、しかし強い決意を込めて答えた。今日という日が俺の人生の転換点になるかもしれない。それをはっきりと感じていた。俺は車用車の運転を任され、緊張しながらもハンドルを握ることになった。車窓に映る景色が少しずつ都会から自然豊かな風景へと変わっていく。俺は運転しながら、ふと自分とこれから向かう天空の湯にいるはずの雨宮さんとのことを思い出していた。あれは俺が14歳の時だった。中学2年生の春、桜が満開の季節だった。新しいクラスに足を踏み入れた瞬間に、血相を変えた担任が俺の肩を掴んできたのを今でも覚えている。赤木、病院から連絡が。お前の両親が、事故で。え？俺の両親は、交通事故で帰らぬ人となった。今朝、行ってきますの挨拶をしたばかりで、最後に見たのは、寝癖を直すために鏡に向かっていた父の後ろ姿と、珍しく、友人と観劇の予定があるからと、朝から出かける支度でバタバタとしていた母の姿だ。今日はおしゃれしてお父さんに送ってもらうの、
嬉しそうにはにかんで、デートみたいね、なんて言っていた母親。それを、俺は仕事だし、お前の行き先は友達が待ってる駅前だろ、と、ぶっきらぼうに返していた父。いつものように仲のいい二人のやりとりに、俺ははいはいと、少しうんざりした気持ちになっていて、ろくに挨拶も返さなかった。大輝、ちゃんと信号を渡るときは気をつけるのよ。気をつけて行ってこいよ。俺の背中にかけられた温かい両親の言葉に、どうしてちゃんと返事をしなかったんだろう。両親が亡くなってからは、俺は近くに住むおじ夫婦に引き取られることになった。だが、そこで待っていたのは、想像以上に厳しい日々だった。大輝、今日の晩ご飯の支度は済んだのか？洗濯物はちゃんと畳んだか？お前を養うんだから、それくらいやって当然だろう。毎日のように耳にするおじ夫婦の言葉。家事のすべてを押し付けられ、勉強する時間さえままならなかった。そんな中、ある日なくしたと思っていた俺の貯金通帳を見つけてしまった。残高はゼロ。すべておじ夫婦によって使い込まれていたのだ。おじ夫婦にはこき使われはしていたが、とても世話になっていると思い込むようにしていた。しかし、その瞬間、俺の中で一刻も早くこの家を出なければという目標が定まった。その日を境に、俺は中卒で働く決意をした。もう誰かに頼る気はなかった。ただ、その代償は大きかった。おじ夫婦は、俺が家を出ようとしていることに気がついたのか、それとも、最初から義務教育を俺が終える頃には、家を出るようにさせたかったのか。この決意をしたあたりから、今までは俺の分の食事を俺が作ることを許してくれていたのに、それすら許さなくなった。俺の方もしたたかではあったから、おじ夫婦の料理を用意するふりをしながら、ソーセージをつまんだり、味見をするふりをして、いくらか腹に入れたりはしていた。だが、その程度の食事で満腹になるはずもなかったのだ。いつも腹を空かせていた俺にとっての救世主。それが、雨宮さんだった。大輝くん、今日もお腹空いてるんじゃない？優しい声とともに、温かい味噌汁の香りが鼻をくすぐる。雨宮さんは、俺が下校時に通る道にあった温泉旅館、天空の湯の若女将だった。すぐそばにある温泉旅館だったこともあって、俺はよく両親と一緒に天空の湯にお世話になっていた。そのせいもあってか、雨宮さんは年が比較的近かったこともあって、泊まるたびに俺のことを弟のように可愛がってくれていたのだ。そんな関係だったからか、雨宮さんは両親が亡くなった後も俺に優しくしてくれた。周囲の人間はもっと表面的な優しさしか見せてくれていなかったのに、雨宮さんの笑顔は本物だった。大輝くん頑張ってるね。でも無理しちゃダメだよ。ちゃんと食べないと。雨宮さんは俺の痩せこけた体を心配そうに見つめた。その眼差しに俺は思わず涙がこぼれそうになった。雨宮さん、ありがとうございます。精一杯の感謝を込めて言った言葉。雨宮さんは優しく頭を撫でてくれた。いいのよ。大輝くんは弟みたいなものなんだから。その言葉が俺の凍りついていた心を少しずつ溶かしていった。それからというもの、俺は放課後になると必ず天空の湯に立ち寄るようになった。雨宮さんは忙しい合間を縫って俺にご飯を食べさせてくれた。時には宿題を教えてくれることもあった。大輝くん、将来の夢は何？ある日、雨宮さんにそう聞かれたとき、俺は迷わず答えた。雨宮さんみたいな人になりたいです。誰かを助けられる人に。その言葉を聞いた雨宮さんは、少し驚いたような、でも嬉しそうな表情を浮かべた。そう、でも、そのためにはまず自分を大切にしないとね。俺は必死でうなずいた。雨宮さんの言葉一つ一つが、俺の心に深く刻まれていった。気づけば、俺の心の中で、雨宮さんへの思いは特別なものになっていた。優しさ、温かさ、そして強さ。雨宮さんのすべてが、俺にとってかけがえのないものになっていた。これが初恋というものなのだろうか。そんな思いを胸に秘めながら、俺は必死で前を向いて生きていった。雨宮さんの存在が、俺の希望であり、
生きる糧だった。おい赤木、そろそろ到着するぞ。鏡の声で、俺は現実に引き戻された。車窓の外には、懐かしい山々が広がっている。5年ぶりの雨宮さんとの再会。予想外の再会ではあったが、俺の心は高鳴っていた。天空の湯の玄関に立つと、懐かしい匂いが鼻をくすぐった。だが、その香りとともに、何か寂しげな空気も漂っているように感じる。玄関をくぐると、そこには5年ぶりの雨宮さんの姿があった。お待ちしておりました、大和観光の皆様。雨宮さんの声を聞いた瞬間、俺の心臓が大きく跳ねた。5年の歳月は、彼女の美しさをさらに磨き上げていた。艶やかな黒髪、凛とした佇まい、そして優しさに満ちた瞳。かつての面影を残しつつも、より成熟した美しさをまとっていた。しかし、その美しさとは裏腹に、雨宮さんの目元には疲れの色が見えた。そして、館内を見渡すと、かつての活気が失われているのが一目で分かった。かつては、常に笑い声が響いていたロビーだったが、今は静寂に包まれている。俺の胸に深い悲しみが広がった。あの頃の輝きはどこへ行ってしまったのだろう。こちらへどうぞ。雨宮さんの案内で応接室へと向かう。その間、彼女は俺のことに気づいていないようだった。それとも、気づかないふりをしているのだろうか。応接室に通されると、鏡部長が話を切り出した。雨宮さん、今日はお時間をいただき、ありがとうございます。鏡の小姉には、普段の高圧的な調子がない。代わりに、妙に甘ったるい響きが混じっている。こちらこそ、わざわざお越しいただき恐縮です。雨宮さんの返答は丁寧だが、どこか警戒するような様子も感じられた。実は、弊社で大規模な社員旅行を計画しておりましてね。100人規模の宴会になるのですが、ぜひ天空の湯さんにお願いできないかと。鏡の提案に、雨宮さんの目が大きく見開かれた。100人ですか？その声には、驚きとともに、わずかな希望の色が混じっていた。そうです。もちろん、細かい条件は別途詰めるとして。鏡の視線が、雨宮さんの顔から徐々に下へと移っていく。その下びた目つきに気がついた瞬間、俺は驚きに目を見張った。しかし、条件がありまして。鏡は、雨宮のことを熱のこもった視線で見つめながら、こう切り出したのだ。宴会をお願いする前に、まずは私を客としてもてなしてくれませんか？接待ですか？雨宮さんの声には戸惑いが滲んでいた。その表情には困惑の色が浮かんでいる。こういった大規模な予約の際は、宿の雰囲気やおかみさんのおもてなしの質を確認させていただくのが通例でして、そこで私が客の役をしますので、あなたには誠心誠意もてなしていただきたいんですよ。鏡は当然のように言い放った。彼は身を乗り出し、今にも雨宮さんに触れてしまいそうなほど彼女へと近づこうとしている。あまりにも露骨な鏡の態度だったが、雨宮さんはまだ気づいていないようだった。俺は歯を食いしばった。何とかして止めたい。でも今の立場では。そうですか。雨宮さんは一瞬だけうつむいた。そのわずかな仕草に彼女の葛藤が見て取れた。ぜひ前向きに検討させていただきたいのですが、接待とは具体的にはどのような。雨宮さんの言葉はかすかに震えていた。鏡はニヤニヤと笑いながら、ついに雨宮さんの眼前に迫ると。なーに、ちょっと私に優しくしてくだされば結構ですよ。お分かりでしょう？私が何を求めているかくらい。と、彼女の細い指を触ろうとした。部長、身体的接触は社内の規定違反となりますよ。俺はそう言って立ち上がった。部長は肩眉を上げ、大きくため息をつくと、ようやく雨宮さんから体を離す。やれやれ。中卒の若造にはこういった人付き合いの大切さもわからないようで困ったものだ。鏡が離れたことで、ほっと小さく息をついた雨宮さんは、わずかに感謝するような視線を俺に向けていた。それでは雨宮さん、良いお返事をいただけますことを期待しておりますよ。
鏡はそう言うと、戻るぞと俺に乱暴に声をかけて、雨宮さんが用意してくれていたお茶に手もつけないで、早々に旅館から立ち去ってしまった。俺は鏡の持ってきていたビジネスカバンを手に戻ろうとしたが、不意に雨宮さんから呼び止められる。大輝くんよね。久しぶり。立派になったわね。柔らかな声に俺は足を止めた。振り返ると、そこには微笑む雨宮さんの姿があった。雨宮さん。言葉が喉に使える。5年ぶりの再会。こんな状況下でも、雨宮さんの優しい笑顔は変わらなかった。本当に久しぶりです。俺の声は震えていた。喜びと懐かしさ。そして申し訳なさが入り混じって。あの時の少年がこんなに頼もしくなるなんて。雨宮さんの目には懐かしさと温かさが滲んでいた。しかし、その瞳の奥に潜む疲れと不安を俺は見逃さなかった。廊下を見渡すと、かつての活気が失われているのが痛いほどわかる。雨宮さん、旅館の様子が。俺の言葉に雨宮さんの表情が一瞬曇った。そうね。最近は厳しいの。でも頑張っているわ。もっとね、私が頑張ればいいのよね。雨宮さん、さっきの鏡部長の言葉なんて気にする必要はありません。あんな接待、断ってしまっていいんです。俺は必死に言った。雨宮さんを守りたい、その一心で。大輝くん。雨宮さんは深いため息をついた。でも、その言葉に込められた迷いと葛藤。雨宮さんの目は遠くを見つめていた。旅館の状況を考えると、大きな予約を簡単に断るわけにも。雨宮さんの声はかすれていた。その言葉に、現実の厳しさを感じた。俺は言葉を失った。正義感だけでは解決できない現実。雨宮さんの肩にのしかかる重圧。なんとかして、雨宮さんと天空の湯を守りたい。その思いが胸の中でますます強くなっていった。数日後、オフィスに雨宮さんからの連絡が入った。俺は胸を締め付けられる思いでその内容を聞いた。鏡部長、天空の湯の雨宮さんから接待を受けると連絡がありました。鏡の顔がにやりと笑みを浮かべるのが見えた。その表情に怒りがこみ上げてくる。よし、これで決まりだな。鏡の声には勝ち誇ったような響きがあった。俺は拳を強く握りしめた。部長。俺は勇気を振り絞って声を上げた。なんだ赤木。私も同席させていただけないでしょうか。鏡の眉がピクリと動いた。何？お前が同席だと？冗談じゃない。お前みたいな中卒がいたら酒がまずくなるだろう。部をわきまえろ。その言葉に俺は歯を食いしばった。でも引き下がるわけにはいかない。その日は一日鏡の元に何度も訪れては同席させてほしいと頼み続けた。わかった。だが余計な口出しは許さんぞ。俺が付きまとい続けるのがよほど答えたのか、結局、渋々といった様子で、鏡は同意した。ありがとうございます。俺は深々と頭を下げた。雨宮さん。俺は思わず、雨宮さんの名前をつぶやいた。あの優しい笑顔を、俺は絶対に失いたくないんだ。接待当日、俺たちは再び天空の湯を訪れた。玄関に立つ雨宮さんの姿は相変わらず凛としていたが、その目にはわずかな不安の色が見えた。いらっしゃいませ。雨宮さんの声にはかすかな震えが混じっていた。鏡は満面の笑みを浮かべながら雨宮さんに近づいていく。その目つきに俺は警戒心を強めた。やあ雨宮さん、今日はゆっくりお話できそうで楽しみですよ。鏡の声は甘ったるく、その手が雨宮さんの肩に伸びかけた瞬間、俺は咳払いをして割って入った。失礼します。お茶を頂戴してもよろしいでしょうか？俺の突然の介入に、鏡は一瞬硬直した。雨宮さんは安堵の表情を浮かべ、すぐに応じてくれた。もちろん、すぐにお持ちします。雨宮さんが席を外している間も、俺は目を光らせ続けた。鏡の一挙手一投足に注意を払い、不適切な行動を未然に防ぐ。鏡が雨宮さんの体を触ろうとするたび、
俺はわざとらしく転んだような素振りを見せて間に割って入ったり、トイレはどこか尋ねたり、掛け軸にはどんな意味があるのかと大声で聞いたりと、あらゆる邪魔をし続けたのだ。時間が経つにつれ、鏡の苛立ちは増していった。彼の目論みが外れ続けることに怒りを抑えきれなくなっているようだった。赤木、お前はなぜここにいる？邪魔だ。俺が全く楽しめていないことが見てわかるだろう。ついに鏡が爆発した。だが、俺は冷静に対応した。申し訳ありません。ですが、私も大和観光の社員の端くれです。適切な商談の進行を見守る義務がありますから。俺の鋭い視線にひるんだ鏡だったが、すぐに怒りに顔を歪ませる。だが、ここで大声を出せば、自分の立場が危うくなることを悟ったのか、歯を食いしばって怒りを抑えた。くそ、わかったよ。もう十分だ。これ以上の接待はもう結構だ。この中卒の低能がいる限り、まずい酒しか飲めそうにないからな。約束は約束だ。100人規模の宴会、予約してやろう、雨宮さん。鏡は悔しそうに言い放った。その言葉に、雨宮さんの表情が明るくなる。本当ですか？ありがとうございます。雨宮さんの喜びの声に、俺も内心ほっとした。これで天空の湯に大きな予約が入る。少しは経営の助けになるはずだ。接待が終わり、帰り際。雨宮さんは俺に小さく頭を下げた。その目には感謝の色が浮かんでいた。俺は静かにうなずき返した。鏡が先に車に戻った後、俺は雨宮さんと二人きりになった。夕暮れの柔らかな光が旅館の縁側に優しく差し込んでいる。大輝くん、本当にありがとう。雨宮さんの声は、かつて俺を励ましてくれた頃と同じように温かかった。いえ、当然のことをしただけです。俺は少し照れくさそうに答えた。雨宮さんの方を見ると、彼女は優しく微笑んでいた。でも、あなたがいてくれて本当に心強かったわ。昔から大輝くんはいつも私を守ってくれる人だったものね。その言葉に胸が熱くなる。昔から、そうか、雨宮さんは覚えていてくれたんだ。小さい頃、ここに宿泊した時に大きな雲が出たことがあった。その時に雲を怖がりながらも廊下で捕まえようとしていた彼女を見て、俺がほうきとちりとりでその雲を庭に逃がしてやったのだ。それ以外にも一方的に怒鳴り続ける観光客を見つけたら、目の前でわざと転んだふりをして痛がったりして話題をそらしたりもしたっけな。懐かしい記憶を思い出して俺は思わず微笑んでしまった。雨宮さんこそ俺を支えてくれました。あの頃、雨宮さんの優しさがなければ今の俺はなかったと思います。俺の言葉に雨宮さんの目が少し潤んだように見えた。大輝くん。二人の間に言葉では表せない何かが流れる。懐かしさと新しさが混ざり合った不思議な感覚。雨宮さん。俺は勇気を振り絞って言葉を紡ぐ。もしよければ、また、お話できませんか？昔みたいに。雨宮さんの表情が柔らかく和らいだ。もちろんよ。いつでも話しましょう。大輝くんの顔を見るだけで、私勇気が出るの。その言葉に、俺の心は踊った。必ず来ます。そして、天空の湯のために俺にできることがあれば何でもします。雨宮さんは静かにうなずいた。その瞳には信頼の色が浮かんでいた。ありがとう大輝くん。あなたがそばにいてくれるだけで私頑張れそう。夕暮れの中、二人は穏やかな空気に包まれていた。じゃあまた。別れ際、俺たちは少し照れくさそうに手を振った。この再会が新たな始まりになることを二人とも感じていたのかもしれない。数日後、俺は部長が予約した100人規模の宴会が近いこともあり、天空の湯に電話をかけた。もしもし、天空の湯です。受話器の向こうから聞こえる雨宮さんの声はいつもより少し疲れているように感じられた。雨宮さん、赤木です。お忙しいところをすみません。あら、大輝くん、どうしたの？雨宮さんの声が少し明るくなる。その反応に俺は密かに嬉しさを感じた。準備の方は大丈夫ですか？
何か手伝えることはありませんか？電話の向こうで雨宮さんが小さく笑う声が聞こえた。ありがとう大輝くん。本当に優しいのね。実はね、今100人分の仕入れで大忙しなの。雨宮さんの声に疲れと同時に熱意が感じられた。食材や飲み物、それに温泉タオルも新調しないといけなくて、久しぶりの大きな宴会だからみんな張り切ってるわ。その言葉に、俺は安堵と同時に心配も感じた。無理はしないでくださいね。でもすごいです。雨宮さんの頑張りが伝わってきます。ありがとう。大輝くんにそう言ってもらえると、本当に頑張る気が出るわ。雨宮さんの言葉に、俺の胸が温かくなる。雨宮さん、本当に頑張ってください。僕も応援しています。ありがとう。じゃあまた連絡するわね。はい。いつでも連絡してください。応援しています。電話を切った後も、俺の心は雨宮さんへの思いで満ちていた。直接会って励ますことはできなくても、この電話で少しでも力になれたなら嬉しい。そう思いながら、俺は雨宮さんと天空の湯の成功を心から願った。宴会当日、俺は落ち着かない気持ちを抑えきれずにいた。雨宮さんは大丈夫だろうか？準備はうまくいっているだろうか？そんな思いが頭から離れない。仕事が終わるとすぐに、俺は天空の湯へと向かった。途中から雨が降り始め、空は灰色に覆われていた。旅館に近づくにつれ、俺の胸の中の不安が大きくなっていった。100人規模の宴会だというのに、道が空いているのだ。そして、旅館の前に着いた瞬間、俺は息を飲んだ。雨の中、一人佇む人影があった。よく見ると、それは雨宮さんだった。雨宮さん。俺は慌てて駆け寄った。雨に濡れるのも気にせずに、ただぼーっと立ち尽くす雨宮さんの姿は、あまりにも寂しげで、胸が痛んだ。大輝くん。雨宮さんの声は、か細く震えていた。その目には、涙が光っている。どうしたんですか？こんな雨の中で。俺の問いかけに、雨宮さんは深いため息をついた。鏡さんから連絡があったの。その言葉に、俺は不吉な予感を覚えた。100人の宴会予約、キャンセルにするって。雨宮さんの声が途切れた。どういうことですか？突然キャンセルしてきたのよ。理由も説明もなく。雨宮さんの言葉に怒りがこみ上げてきた。あの男は、まさか最初から100人の宴会予約なんてするつもりがなかったのかもしれない。あるいは、あの接待の日に俺が必要に邪魔をしたその腹いせに、今日の予約を土壇場でキャンセルしてやろうという腹積もりだったのかもしれない。雨宮さん、俺は言葉を失った。目の前の雨宮さんはあまりにも傷ついていて、脆く見えた。雨に濡れた彼女の姿に胸が締め付けられる。どうしよう大輝くん。これだけの仕入れをして、従業員のみんなも頑張って準備したのに、最近旅館の経営がうまくいっていないのは、見ればわかるわよね。そこへ100人規模の宴会の予約は、本当に天空の湯にとっては救世主とも言える依頼だったの。ありがたいことだと思ったわ。これを機に大和観光さんからお仕事がもらえるかもしれないし、そうでないとしても臨時収入になるもの。でもそれをキャンセルされてしまったら、もううちの旅館は。雨宮さんの声が震えている。その姿を見て、俺は決意を固めた。雨宮さん、俺に任せてください。大輝くん、何を？待っていてください。必ず何とかしますから。俺は携帯を取り出すと、迷いなく番号を押した。呼び出し音が鳴る間、俺の心臓は早金を打っていた。申し訳ありません。赤木と申します。至急、社長とお話しさせていただきたいのですが。雨宮さんは呆然とした様子で俺を見つめていた。数分後、俺は社長と直接話をすることができた。状況を簡潔に説明し、俺の提案を伝えた。わかりました。すぐに動きましょう。社長の力強い返事に、俺は安堵のため息をついた。それからの1時間は、まるで夢のようだった。社長の指示で、大和観光の幹部たち、取引先の重役、さらには
地元の著名人たちまでもが次々と天空の湯に集まり始めたのだ。大輝くん、これは。雨宮さんの目は驚きで大きく見開かれていた。100人規模の宴会、まだキャンセルではないですよ、雨宮さん。俺は微笑みながら言った。雨宮さんの目に涙が光っていた。どうしてこんなことが。大和観光の社員旅行という名目で、急遽アレンジしました。社長にも協力していただいて。雨宮さんは言葉を失ったように、ただうなずくだけだった。次々と到着するゲストたち。従業員たちも驚きながらも、すぐに対応に動き出した。旅館内は急に活気づいていった。大輝くん、本当にありがとう。雨宮さんの声は震えていた。でも、今度はそれは喜びの涙だった。俺は静かにうなずいた。これで、雨宮さんの笑顔を守れる。そう思うと、胸が熱くなった。雨は止み、空が晴れ始めていた。宴会が始まり、旅館内が賑わう中、俺は社長と別室で向かい合っていた。高級な茶器が置かれた座卓を挟んで、緊張感が漂う。数分後、廊下に慌ただしい足音が響いた。ノックの音とともに、鏡部長が息を切らせて部屋に入ってきた。鏡は、俺が社長の横に座っているのを見て、驚いた様子だったが、すぐにイライラとした様子で、俺の方をはたいた。お前、中卒の分際で、社長の横になんて座っていいわけがないだろうが、申し訳ありません、社長。教育はしていたのですが、何分中卒なもので、社会の常識というやつがわからないらしく。そう言って、ヘラヘラと笑う鏡を、社長は厳しい目つきで睨みつけている。鏡くん、君は普段からそんな風に行動していたのか。その声は冷たく、部屋の空気が一気に凍りついたようだった。はい。何のことでしょうか。鏡の声がわずかに震えている。社長は俺に目配せし、鏡の方を向いた。はあ、君には期待していたのだがな。鏡くん、この旅館、天空の湯に100人の客を呼んでやるから、接待しろとお上に言ったそうじゃないか。それが社会の常識をわきまえたもののすることかね。それに、要望通り接待をさせたにもかかわらず、今日になって急に宴会の予定をキャンセルしたというが、それはどういうことかね。鏡の顔が一瞬にして青ざめた。しかし、すぐに取り繕おうとする。あれは、ビジネス上の判断でして。はあ、接待を強要し、突然キャンセルすることがビジネス上の判断というのか。社長の鋭い追及に、鏡は焦りを隠せない。いえ、そういうわけでは。鏡は俺を指さした。そうです。今回のキャンセルには、中卒のこいつが関わっておりまして。いや、なんと言いますか、社長は大きな誤解をされているのでは。誤解だと。社長の声が低く響く。では、具体的に何を誤解しているというのだ。鏡は言葉に詰まる。その瞬間、俺は静かに口を開いた。鏡部長、すべては事実です。雨宮さんへの不適切な要求も、私への差別的な態度も、鏡の目が怒りで燃えた。貴様、中卒の分際で口を挟むな。今は俺と社長が話をして。鏡。社長の一喝が部屋中に響き渡った。鏡は体を縮こませる。君は赤木くんのことを誰だと思っている？鏡は困惑した表情で俺を見た。中卒の使えない部下であると思っていますが。鏡くん、まさか君がそこまで人を見る才能がないとはな。社長が冷ややかに笑った。赤木くんは我が社の海外支社で次期社長候補として活躍していた優秀な社員なんだよ。鏡の顔から血の気が引いていく。その目は信じられないものを見るかのように見開かれていた。そんな、まさか。鏡の声は震えていた。社長は続けた。2年前、赤木くんが海外出張した際のことだ。彼の斬新なアイデアと卓越したリーダーシップが我が社の海外展開に大きな転機をもたらした。俺は黙って社長の言葉を聞いていた。あの時のことを思い出す。当時、社長から壊れ向かった海外支部はひどいありさまだった。というのも、日本では観光といえば大和観光と言われているくらいの知名度を誇っていたために、
何の宣伝をしなくてもお客が来てくれるくらいだったのだが、海外では日本から来た小さなよくわからない会社という認識だったせいで、お客が一人も来なかったのだ。そのせいもあってか、誰も訪れることのない大和観光の海外支部は、打ち出すプランのすべてが失敗に終わり、赤字の状態が続いていた。海外支部で働く現地スタッフですら、日本のことをよく知らないまま、ただ覚えているワンフレーズ、日本はいいところ、ぜひ来てを繰り返すだけ。こんな調子で日本旅行に行きたいなんて思ってくれるはずもなかった。まずは国内旅行のプランをみんなで作りませんか。俺の提案は最初は嫌がられた。無駄な仕事を増やしやがってとスタッフたちから睨まれたりもしたが、俺は気にせず現地を歩き回り、まずは情報を頭に叩き込んだ。穴場のレストランや地元に住む人ですら知る人ぞ知るという景色のいい場所などをたくさんメモして回った。こうして大量のメモ書きを机に広げて旅行プランを作ろうとしている頃には、現地スタッフも旅行プランを作る気になっていた。俺が考えた旅行プランはもちろん、現地スタッフがやる気を出して作ってくれた旅行プランは、だんだんと地域の住民たちから支持され始めた。こうして、大和観光の名前が受け入れられ始めた頃、俺はふと、雨宮さんの言葉を思い出していた。日本だと、朝はお米を食べたいって人が多いけど、海外から来たお客様だと、パンが食べたいっていう方が多いのよ。これは習慣の違いよね。こういう習慣の違いって大きいのよ。日本のお客さんから、美味しいレストランは近くにありますかと聞かれて教えると、喜ばれるお店と、海外のお客さんへ教えて喜ばれるお店は、同じじゃないことが多いの。こういうことに気をつけていくことが、私はホスピタリティだと思っているの。ホスピタリティか。ホスピタリティ。つまり、おもてなし。これを、俺は意識して仕事を行うようになった。改めて、海外の人たちに旅行プランを進めていると、やはり、日本とは違ったプランが好まれることが分かってきた。日本人よりも、アクティビティを重視する傾向があり、日本人であればやりすぎと思うほどに、ベタベタな演出をするような、わざとらしい日本の文化体験などが人気が出る。なるほど。こういう傾向があるなら、俺はそうやってこの海外支部で初めての日本旅行プランを成功へと導いたのだ。気がつけば、大和観光の海外支部は、この国で一番とも言えるほどの人気旅行会社となっていた。大和観光ってうちの国の会社でしょ？そんな勘違いをする現地のお客さんもいたくらいには、大和観光の海外支部は受け入れてもらえるようになっていたのだ。赤字運営が当たり前だった海外支部は、こうして黒字運営が可能になった。俺が海外支部にいた頃のことを思い出していると、誇らしげな社長の声が耳に入る。その功績が認められ、海外支社の社長から、直々に次期社長として推薦したいという連絡があってね。鏡は言葉を失い、ただ口をパクパクとさせるだけだった。しかし、社長の表情が厳しくなる。最近の大和観光は、支社の業績はいいが、肝心の日本本社側の業績が芳しくない。そこで私は赤木くんに、日本の現状を視察し、改善策を練ってもらえないか依頼したのだ。俺は深く息を吐いた。ここまで明かされてしまえば、もう隠す必要はない。鏡部長。俺は静かに、しかし、芯の通った声で話し始めた。私がここに来たのは、単なる視察ではありません。この会社を、そして日本の観光業を再び輝かせるためです。鏡は言葉を失ったまま、俺を見つめていた。その目には、驚愕と後悔、そして恐れが混ざっていた。ただ、俺が急に海外支社から次期社長候補としてやってきたと知れば、社員の皆さんは忖度した態度をとってしまうと思いました。それでは、ありのままの大和観光の姿が見えない。俺はそれを危惧して、わざと何も言わないで、新規事業開発部へ来たんですよ。社長が俺の肩に手を置いた。赤木くん、君の真の姿を隠していて申し訳なかった。しかし、今回のようなことが起こって問題に気がつくことができた。感謝しているよ。さすが赤木くんだ。しかも、問題が大きくなる前にこうやって解決する方法まで提示してくれるとは。俺は静かにうなずいた。鏡の暴走を止めるべく、社長に電話した俺は、社長に
キャンセル料を支払うよりも、急ぎ天空の湯に関係者や重役を集めるべきだと進言していたのだ。鏡のような横暴な姿勢は、これからの大和観光にふさわしくないという意思表明をするための場にもなる上に、天空の湯へ関係者を集めることで大きなプロモーションの役割も果たす。さらに、天空の湯という今や隠された名旅館となっているこの場所を大和観光が独占して提携することが今ならできるだろう。いくつもの大和観光にとってのプラスとなる要因を社長に電話口で訴えかけたことが功を奏したのだ。だが、俺の本当の思惑は大和観光の収支を良くしたいだとか、会社としての体質を改善したいだとか、そんなことではなかった。俺の本当の目的は、俺の視線の先には、海外しく、お客たちへ料理の説明や、お酒の説明をして回っている雨宮さんの姿があった。これで、少しは恩返しができただろうか。社長へ提示した内容は嘘ではない。確かに、とっさに考えた大和観光側のメリットとなる提案だった。だが、本来の目的は、雨宮さんの笑顔のためだったのだ。俺が視線を鏡へと戻すと、鏡は震える手で額の汗を拭っている。俺は深く息を吐き、決意を固めた。社長。俺は静かに、しかし力強く話し始めた。この会社には根本的な改革が必要だと考えています。社長は真剣な表情でうなずいた。そうだな。君の意見を聞かせてくれ。まず、腐敗した体質を一掃する必要があります。それには、象徴的な行動が必要です。俺は、鏡部長を見た。彼は俺の視線に耐えられず、目をそらした。鏡部長の行動は、単なる個人の問題ではありません。これまでの会社の体質が生み出した結果です。ここで厳正な処分を下さなければ、真の改革は始まりません。社長は深く考え込んだ後、ゆっくりとうなずいた。鏡くん。社長の声は冷たく、決定的だった。君の行為は、会社の信用を著しく損なうものだ。ハラスメント、差別的言動、そして業務上の背任行為。これらは到底許されることではない。鏡の顔が青ざめていく。よって、君を新たにできる海外支部へ移動させようと思う。新規事業開発部からは手を引いてもらおう。社長の言葉に、鏡はがっくりと膝をつき、それでもまだ社長へとすがるようににじり寄る。社長、お願いします。せめて日本にいさせてください。どうか。鏡は必死に訴えた。しかし、社長は冷静に続けた。何をそんなに怯えることがあるのかね。君が中卒だと馬鹿にしていた赤木くんは、立派に海外での仕事をこなして帰ってきたじゃないか。栄転だと思って受け入れなさい。少し給料は落ちるがね。君がこれから向かう予定の海外、ネパールは物価が日本よりも低いから生活水準はむしろ上がるだろう。ネパール、そんな遠いところに。社長、私は日本語しか喋ることができません。急な海外赴任は無理です。情けない言葉で、なんとか社長にすがろうとし続ける鏡だったが、社長は黙って首を振った。それを見た鏡はいよいようなだれてしまう。鏡部長。俺は静かに、しかし厳しく言った。あなたは今まで多くの人を傷つけてきた。俺に対する態度や、簡単に大規模な宴会をキャンセルするその姿勢。自分でもわかるでしょ？鏡は俺を見上げた。その目には、後悔と恐れが満ちていた。ネパールで、人の温かみや、真剣に仕事へと取り組む姿勢を思い出してきてください。学歴なんて関係ありません。努力する気持ちがあれば、大丈夫ですよ。俺の言葉に、鏡は返事を返さなかった。彼がこれから本当にやり直していくことができるのかはわからないが、実際に新規事業部の部長となることができた実績があるのは確かだ。きっと何とかやってくれると、俺は信じている。部屋に残された俺と社長。重い空気が流れる中、社長が口を開いた。赤木くん、厳しい決断だったな。はい。でも、これが必要な一歩だと信じています。社長は深くうなずいた。君の言う通りだ。ここからが本当の改革の始まりだ。俺は窓の外を見た。宴会の賑わいが聞こえてくる。社長、この会社を、そして日本の観光業を再び輝かせます。必ず。
社長は温かい笑顔を向けてきた。君ならきっとできる。期待しているよ、赤木くん。その夜、宴会は大成功を収めた。天空の湯に集まった人々の笑顔が、俺の決意をさらに強くしていった。宴会が終わり、最後の客が帰った後、俺は天空の湯の玄関先に立っていた。夜空には星が瞬き、遠くで鳴く虫の音が静けさを彩っている。大輝くん。柔らかな声に振り返ると、そこには雨宮さんが立っていた。月明かりに照らされた彼女の姿は、まるで絵画のように美しかった。雨宮さん。俺は言葉を詰まらせた。今までの緊張が一気に解け、急に照れくさくなる。本当にありがとう。雨宮さんの声は感謝と感動で震えていた。その目には涙が光っているのが見えた。いえ、当然のことをしただけです。俺は少し恥ずかしそうに答えた。雨宮さんは静かに首を横に振った。違うわ。大輝くんがいなかったら、この旅館はきっと終わりだった。でも、あなたのおかげで、これから大和観光さんとの定期的なお仕事も決まって、天空の湯はまだやっていける未来が見えたの。本当に立派になったのね、大輝くん。彼女の言葉に胸が熱くなる。でも、雨宮さんの声が少し沈んだ。大輝くんは随分と遠い人になっちゃったのね。その言葉に俺は息を飲んだ。雨宮さんの目には喜びと同時に何か寂しげなものが浮かんでいた。どういう意味でしょうか。俺は恐る恐る聞いた。雨宮さんは遠くを見つめながら言った。海外で活躍して次期社長候補になったんでしょ。今日いらした大和観光の方々から聞かせてもらったわ、大輝くんのこと。私とは全然違う世界の人になったんだなって。その言葉に胸が締め付けられる思いがした。違います。俺は強く、しかし優しく言った。俺は変わっていません。雨宮さんにとってあの頃と同じ大輝です。雨宮さんの目が大きく見開かれた。でも、確かに立場は変わりました。でも、俺の気持ちは少しも変わってないんだ。俺は一歩、雨宮さんに近づいた。雨宮さん、覚えてる？俺は静かに話し始めた。俺に英語を教えてくれたこと。雨宮さんの目が優しく輝いた。ええ、もちろん覚えているわ。あの頃、俺は毎日のように天空の湯に立ち寄っていた。お腹を空かせた俺に、雨宮さんはいつも温かい食事を用意してくれた。しかし、それだけではなかった。大輝くん、世界は広いのよって、俺は雨宮さんの言葉を思い出しながら続けた。そう言って、俺に生活の場で使う生きた英語を教えてくれた。雨宮さんは微笑んだ。受験勉強に役立つような英語じゃなかったけどね。でも、あなたがとても熱心に学んでくれたのを覚えてるわ。雨宮さんと英語で話した時間、本当に楽しかった。俺の脳裏にあの頃の光景が鮮明に蘇る。夕暮れ時の天空の湯の縁側。そこで雨宮さんと向かい合い、お互いの夢を語り合ったり、雨宮さんがフロント役、俺が海外から来た観光客の役となって英語で話していたのが昨日のことのように思い出される。でも、英語だけじゃなかった。俺は続けた。海外の文化や慣習、ビジネスマナーまで、本当に様々なことを教えてくれて、あのおかげで俺は海外でうまいこと働けてたんだ。雨宮さんは少し照れたように目を伏せた。私も大輝くんに教えながら学んでいたのよ。雨宮さんが教えてくれたことが今の俺を作ってくれた。俺は真剣な眼差しで雨宮さんを見つめた。海外で仕事をしているとき、辛いときも悲しいときもいつも雨宮さんを思い出してた。今頃雨宮さんも旅館で頑張ってるんだろうなって。俺に美味しいご飯を食べさせてくれた雨宮さんを思い出して、俺はなんとか踏ん張れた。雨宮さんは優しく微笑んでくれている。相手の文化を尊重することが円滑なコミュニケーションの秘訣って教えてくれたよね。雨宮さんは驚いたように目を見開いた。あら、そんなことまで覚えていてくれたの？雨宮さんの言葉の一つ一つが俺の中に深く刻まれるんだ。俺は静かに続けた。雨宮さんは単に知識を与えてくれただけじゃない。世界を見る目、人と接する心、本当に大切なことを
俺の価値観そのものを形作ってくれたんだ。夜風が二人の間を優しく吹き抜けていく。雨宮さんの目に涙が光っているのが見えた。大輝くん。雨宮さんの声が少し震えている。あなたがそこまで成長してくれて本当に嬉しいわ。これからも、俺は決意を込めていった。雨宮さんに教えてもらったことを胸に、もっともっと成長していきます。そして、俺は一瞬躊躇したが、勇気を出して続けた。雨宮さんと一緒に、この旅館を、そしてこの街を、世界に誇れる場所にしていきたいんです。俺がなんで海外に行ったかわかる？その問いに、雨宮さんは少し驚いたような表情を浮かべた。やっぱりキャリアアップのため？それか、異動の事例が出たとか。俺はゆっくりと首を横に振った。雨宮さんの目が少し大きく見開かれる。違うんだ。俺は静かに、しかし力強く言った。確かに事例は出たけど、俺が海外に行った本当の理由、それは、雨宮さんの温泉の良さを世界中に伝えたかったから。それに、小さい頃にあなたと約束したことを叶えたかったから。雨宮さんの顔に驚きと感動が交錯する。まあ、大輝くん。俺は話を続けた。まだ俺が子供だった時、天空の湯に来るたび、雨宮さんは遊んでくれたよね。その時に約束したから、いつか俺が大人になったら、この旅館を世界中の人に宣伝して回って、お客さんで溢れさせてみせるって。それに、雨宮さんに教えてもらった英語や海外の文化。それを学んでいくうちに、俺は思ったんだ。この素晴らしい温泉。この心のこもったおもてなし。これを世界中の人に知ってもらいたいって。雨宮さんの目に涙が浮かんでいるのが見えた。だから海外に出て、日本の温泉文化の素晴らしさを伝え続けてきたんだ。今、ようやくその約束が果たせそうだ。俺は一歩、雨宮さんに近づいた。幼い頃から胸に秘めてきたもう一つの思い。それを今ここで言う決意を固めたのだ。そしてもう一つ理由があるんだ。雨宮さんが息を飲むのが聞こえた。俺は雨宮さんにふさわしい人間になりたかった。俺の声が少し震えている。けれどもう後には引けない。雨宮さんと結婚したいって小さい頃から思ってたから。その言葉に雨宮さんの目が大きく見開かれた。大輝くん。でも、あなたのことが好きだと気づけた当時の俺。中学生の頃じゃ、俺は雨宮さんの伴侶としてふさわしくなかった。自分一人で生きていくこともできなかったのに、何が結婚したいだって思ってたから。だから一人前になって、小さい頃の約束を果たせたら、結婚を申し込もうって思ってたんだ。俺必死で頑張って、やっとここまで来たよ、雨宮さん。俺は雨宮さんの手をそっと取った。雨宮さん、俺と結婚してください。月明かりに照らされた雨宮さんの顔に涙が光っていた。しかし、その唇は優しく微笑んでいる。大輝くん。雨宮さんの声が震えている。ちょっと急すぎるわよ。でも嬉しいわ。結婚はいきなりすぎるからまだダメよ。お互いのこともっとしっかり知っていきましょう。でも、大輝くんさえよかったら、お付き合いしたいわ。私、あなたより年上だけど平気かしら。おばさんだなって幻滅しない？不安そうにそうつぶやいた雨宮さんに、俺は慌てて首を振る。おばさんなんて思いません。雨宮さんはずっと、俺にとって綺麗なお姉さんですから。大輝くんはずっと変わらない。優しいままなのね。そう言って微笑む雨宮さんがたまらなく可愛くて、俺は彼女を抱きしめた。海外では散々挨拶としてハグをしてきたのに、その時の経験が感じられない、ぎこちなくガチガチのみっともない抱きしめ方だった。それなのに、雨宮さんは嬉しそうに笑って、俺に身を預けてくれたのだ。暖かい体温と懐かしい香りが俺を包み込む。大きくなったのね、大輝くん。夜空には満天の星が輝いていた。まるで二人の新たな人生の始まりを祝福しているかのように。あれから1年が経った。ある日、俺の机に一通の絵はがきが届いた。差出人を見て、俺は驚きを隠せなかった。鏡部長からだった。ネパールの風景が描かれた絵はがきには、鏡の小さな字で綴られた
メッセージがあった。赤木くん、元気にしているか？私はネパール支社で日々奮闘している。正直最初は左遷されたと思い込み、落ち込んでいた。しかし、ここでの経験は私の人生観を大きく変えた。学歴や地位で人を判断していた自分がいかに愚かだったか痛感している。君の真の価値を見抜けなかった自分を恥じている。赤木くん、君はすごい奴だった。ネパールの支社で働くようになって、君が海外で成果を上げたのがいかにすごいことかよくわかった。本当にすまなかった。その言葉に、俺は複雑な思いを抱いた。鏡部長の成長を嬉しく思う一方で、過去の記憶が蘇る。しかし、それも今は遠い昔のことのように感じられた。鏡さん、頑張ってください。俺は心の中でそうつぶやいた。一方、俺の方は順風満帆な日々を送っていた。あの騒動後、社長の信頼を得て、正式に日本本社の次期社長候補に指名された。新規事業開発部で日々奮闘する毎日は忙しくも充実していた。赤木さん、新しいプロジェクトの資料ができました。新入社員の声に顔を上げると、彼女が笑顔で書類を差し出している。ありがとう。みんなの頑張りのおかげだよ。俺は微笑みながら答えた。かつての自分を思い出し、若手社員たちを温かく見守ることを心がけている。仕事を終え、俺は急いで天空の湯へと向かった。玄関に立つと、懐かしくも新しい香りが鼻をくすぐる。大輝くん、お帰りなさい。雨宮さん。いや、今はさよと呼んでいる彼女が優しい笑顔で迎えてくれた。あの日から、俺たちは恋人として歩み始めた。互いの忙しさを理解し合い、支え合いながら少しずつ関係を深めている。ただいま、さよ。俺は彼女の手を取り、そっとキスをした。今日はどんな一日だった？さよの問いかけに、俺は笑顔で答える。充実していたよ。最近会社で働くのがとっても楽しくてね。でも、君に会えるのが一番楽しみだったんだけど、そう言って彼女を抱き寄せると、さよは頬を真っ赤に染めて、俺の胸に顔をうずめた。少女のようなその仕草が、今でも俺の心を躍らせる。実は、来年のクリスマスに正式にプロポーズする計画を立てている。指輪もすでに用意してあるんだ。ねえ、大輝くん。さよの声に、俺は我に返った。ん？これからも一緒に頑張っていこうね。その言葉に、俺は強くうなずいた。ああ、もちろんさ。君となら、どんな困難だって乗り越えられる。さよの手を握りしめながら、俺は未来を思い描いた。天空の湯のさらなる発展、会社の成長、そして、さよとの新しい人生。すべてが順調に進んでいる。けれど、これが終わりじゃない。むしろ、新たな挑戦の始まりなんだ。そう思いながら、俺はさよと共に夕暮れの空を見上げた。明日もきっと素晴らしい一日になるだろう。他人を肩書きや見た目だけで判断するのは間違っていると俺は思う。実際に海外で働いてきて得た経験として、はっきりとそう思えたから。学歴は確かに大切だが、それだけで人の評価は決まらないんだ。俺はがむしゃらに働き続けて、こうして今幸せを手にすることができた。さよと一緒に生きていく中で、また理不尽にぶつかることはきっとあるだろう。それでも、俺は自分を曲げないでまっすぐ生きていきたい。社長が分かってくれたように、きっと理解してもらえるだろうから。俺はさよを抱きしめながら、これからの人生を想像して胸を弾ませた。ああ、ずいぶん客がいなくなったな。こりゃ潰れんのも時間の問題だな。柄の悪い男性がわざとらしく大声を出す。俺はとあるラーメン屋でアルバイトをしている。この店はライバル店から執拗な嫌がらせを受けていた。ライバル店と関係があるこの男はいきなりテーブルから箸立てや調味料の類を投げ払い、店の中をぐちゃぐちゃにした。キャー！店の客が慌てて店の外へ逃げ出し、一触即発の緊迫した状況となる。おい、お前ら！俺はな、
ここいらを仕切ってる組長に顔が利くんだ。いつまでうだうだやってるつもりだ。早くこの店を畳んで出てけ。でなけりゃ、生きてこの界隈を歩けなくしてやるぞ。怖さをこらえ、震えながらも女性店長が言い返す。私は、どんなに脅されても、この店を畳むつもりはありません。はぁ？お前みたいな女は、俺様の足元にひざまずいてればいいんだよ。そう言って、男が店長の肩に触れようとした瞬間、俺が男の腕を掴んだ。ああ、なんだこのガキ。邪魔するとお前もボコボコにしてやっぞ。そうですか。では。俺がにっこり笑って衝撃の事実を告げると、男はみるみる顔を青くし、ブルブル震え出した。しかしもう遅い。お前たちがしたこと、そっくりそのまま。いや、それ以上の地獄を味合わせてやる。俺、高坂綾人は地元のラーメン屋でアルバイトとして働いている。俺が働くラーメン屋、ひなたはうまいと評判のラーメン屋で、美人の店長、ひなたさんが一人で切り盛りしている。彼女はどんなに忙しい時でも笑顔を絶やさない。俺も店の客もみんなが彼女の笑顔と美味しいラーメンに元気をもらっている。ランチタイムが過ぎ、客が一段落したところで、ひなたさんが額の汗を拭いながら俺に聞く。高坂くん、今日のまかない何にする？もちろん、いつものラーメンで。本当に高坂くんってうちのラーメンが好きよね。だって、これが毎日食べたくて、この店でバイトしてるようなもんですから。まあ、そこまで褒めてもらえて嬉しいわ。そういえば、初めて食べたとき、高坂くんたら感動して泣いてたもんね。それは、もう恥ずかしいので、一個なしです。そんな他愛のない会話をしながら、俺は出されたまかないのラーメンをする。あ、いけない。お父さんに昼ご飯を持っていかなきゃ。ねえ、高坂くん、少しだけ留守番お願いできる？はい、もちろんです。大将によろしく伝えてください。うん、じゃあ頼むわね。少し前まで、この店は大将とその娘のひなたさんの二人でやっていた。だがある日、大将が倒れてしまい、ひなたさんが一人でこの店を切り盛りせざるを得なくなった。もともとは彼女の両親がやっていた店だが、母親が1年前に事故でこの世を去ってから、彼女がこの店を手伝うようになったという。ようやくラーメン屋の仕事にも慣れてきて、彼女が大将にも少し楽をさせてあげたいと思っていた矢先に、今度は大将が倒れてしまったのだ。以前、どうして一人でそこまで頑張れるのかと聞いたとき、彼女はその胸の内を少しだけ語ってくれたことがあった。ラーメン屋のひなたってね、私のひなたって名前から付けられたのよ。ひなたの漢字の中にある葵の花はね、梅雨の時期でもひたすら空に向かって花を咲かせるんですって。きっと両親は私にもその花みたいに強い子になってほしかったんじゃないかな。だから私は絶対に負けないっていつも自分に言い聞かせてるの。ひなたさんはすごいな。純粋にそう思った。俺など35にもなってから前の仕事が辛くて辞めてしまった。あの時はただ辛くて後先のことなど考えもせずに辞めたが、今になって思えばかなり無責任だったと思う。目の前で頑張るひなたさんを見ていると、自分なんてまだまだだと思わされることばかり。バイトを始めてからまだほんの半年ほどだが、俺はできる限り
日向さんの役に立ちたいと思うようになっていた。おい、頼んだラーメンまだか？はい、ただいまお持ちします。俺が急いで客にラーメンを運ぶと、その男性客はラーメンを口に含むなり、ん？と大きな声を上げた。そして口の中からおもむろに何かを手で取り出す。なんだこの店は麺の代わりにゴムを食わせる気か？え？そんなはずは。その客が取り出して見せたのはまさかの輪ゴムだった。まずいとは思ったけど、まさかのゴム入りラーメンだとはな。客によくこんなもの出せるよな。すぐに新しいものをお持ちします。そんなもんいらねえよ。すっかり食欲もなくなっちまった。男はドンと大きな音を立てて目の前の椅子を蹴り飛ばす。こんなクソまずい輪ゴムラーメンに金なんか払えねえな。おーい、こんな汚ねえラーメン屋、もう来ない方がいいぞ。これ見よがしに周囲の客に向かってダメ出しをし、男は店を出て行った。俺は周囲にいた他のお客さんたちに頭を下げると騒がせたことを謝罪した。まったく、何なんだよあの客は。俺は憤りを抑えながら無造作に放り出された箸や椅子を片付ける。この店の厨房には輪ゴムなど置いていない。雑多な印象のあるラーメン屋だが、日向さんが綺麗好きなため、とにかく厨房内はすっきりと片付いている。異物混入防止対策も万全なのである。俺がラーメンを運ぶ際に、俺もちゃんと目視で確認しているので、あの男が言っているのは完全に言いがかりだとわかる。俺が厨房にいた日向さんに声をかけると、彼女は真っ青な顔で固まっていた。もしかして今の男のことを知っているのだろうか。日向さん、今の客知ってるんですか？知ってるも何も、一昨年駅前にできたラーメン屋の手先よ。ああやって時々嫌がらせに来るの。高坂くんが来る前はもっとひどかったのよ。怒鳴るわ、グラスはわざと落として割るわ。もう大変。あいつのせいで一時期お客さんも減って経営もやばかったのよ。少しでも売り上げを出すためにお父さんが慣れない出前までするようになって、結局は脳一血で倒れちゃったの。そう言って悔しそうに唇を噛む。以前、大将と日向さんが二人で買い出しに行った時、あの男に絡まれたという。日向さんを無理やり暗がりに連れ込もうとしたので、大将が止めると、大将はあの男に殴られた。日向さんは警察に被害届を出そうと言ったが、警察が出入りすると店の評判が悪くなると言い、大将はことを表沙汰にしなかったらしい。今思えばお父さんの病気もあの時殴られたのが原因じゃないかって思うの。もしあの時警察に届けてちゃんと病院に行っていればお父さんが寝込むこともなかったんじゃないかって。私がもっとしっかりしてればよかったって思うのよ。その日の夜、店じまいの準備を終えて、俺が帰ろうとしていると、厨房の奥で一人うなだれている日向さんがいた。日向さん、どうしましたか？ああ、高坂くん、なんでもないわ。いや、なんでもないって顔じゃないですよ。俺が心配でそう告げると、彼女は大きなため息をつく。昼間嫌がらせをした男が、また店に頻繁に来るようになったらどうしようって考えてたの。そのせいで売り上げが落ちたらどうしようって考えてて、前みたいに出前をするわけにもいかないし。大丈夫ですよ。
あいつが来ても俺が追い払います。出前だって俺が何とかします。何とかするって、あなたバイトでしょ？気休め言わないで。あ、すみません。珍しく声を荒げた彼女に、俺が驚いた顔をすると、彼女は逆にハッとして、口元に手を当てる。ごめんなさい。私ったら何を高坂くんに当たってるのかしら。本当にごめんなさいね。いえ、無神経に大丈夫だなんて言った俺が悪かったです。実際に辛い思いをしたのは日向さんなのに。私、怖いのよ。喧嘩になって高坂くんまで怪我して、お父さんみたいに動けなくなっちゃったらどうしようって。それに、このお店がなくなってしまったらどうしようって心配で。大丈夫ですよ。ここのラーメンは誰が何て言おうと絶品なんです。駅前のただ安くて数で売ってるような店には負けません。俺はただのバイトでこんな気休めしか言えないんですけど、俺にできることなら何でもするんで。日向さん、一人で抱え込まないで俺も頼ってください。バイトの俺でもお力になれることがあると思います。ほら、猫の手でも借りたいって言うじゃないですか。バイトの手でも足でも使ってくださいよ。ふふ、高坂くん、ありがとう。ようやく彼女に笑顔が戻ってほっとする。やっぱり彼女に暗い顔は似合わないと思った。それに、あの男がしていることは、店の売り上げを故意に落とそうとする威力業務妨害にあたります。店の備品を壊したのなら、器物損壊で訴えることもできますよ。ああして嫌がらせを繰り返してるなら、心理的苦痛に対する損害賠償請求だって可能です。高坂くん？どうしたの急に。それに、なんでそんなに法律に詳しいの？それは、俺、刑事物や弁護士物のドラマが好きで、よく見ていたからですよ。そうなんだ。それにしても驚いちゃったわ。日向さん、まずはいろいろと対策を考えましょう。訴えるとか、訴えないとかは、対策をしてから考えればいいんですよ。まずは、あいつが何かしたら、全部録画しておくようにします。あとは、あいつがどんな嫌がらせをしたか、証拠品と一緒に全部記録しておくんです。必要なら、警備会社と契約してもいいし、警察にすぐ通報できる手段も取っておきましょう。そうね。確かに怯えてるだけじゃ何も解決しないもの。いろいろとやってみるわ。そうです。その意気です。頑張りましょう。そこからは、日向さんが想像していた通り、あの男の嫌がらせが続いた。おいおい、ふざけんじゃないぞ。俺はラーメンなんて頼んでないぞ。ちゃんと頼んだもん持ってこい。確かにラーメンを注文したのに、別のものが来たと文句を言う。水のグラスに髪の毛が入っている。おしぼりが臭い。チャーハンの中に小石が入っていて、噛んだら歯が欠けたから治療費を出せと、クレームから恐喝へと、どんどんエスカレートするばかりだ。しまいには、ラーメンにゴキブリが入っていたと、嘘の写真を撮り、それを SNS で拡散する始末だ。食べ物屋の口コミサイトには、汚い、まずい、不衛生と悪い口コミばかりが目立つようになってしまう。休み明けの朝、店に出勤すると、店の扉一面に赤いスプレーで、ゴキブリラーメン参上とか、店閉めろとか、罵詈雑言が書かれていた。さすがの日向さんも精神的に参ってしまい、彼女のトレードマークである笑顔がめっきり減った。最近はあまり眠れないようで、目の下にひどいクマもある。今日もお客さん少なかったね。ええ、例のゴキブリ画像が拡散されて、
それを信じ込んだお客さんが来なかったんだと思います。でもほら、常連客のお客さんはちゃんと来てくれてるじゃないですか。そうね。ありがたいわ。でも、この売り上げのままじゃ、来月の仕入れが難しいの。彼女がそう言って、うつむいていたタイミングで、例の男がまたやってきた。おー、ずいぶん客がいなくなったな。こりゃ、潰れんのも時間の問題だな。男はそう言って、いびつに笑うと、いきなりテーブルから箸立てや調味料の類を投げ払い、店の中をぐちゃぐちゃにした。おい、お前ら。俺はな、ここいらを仕切ってる組長に顔が利くんだ。いつまでうだうだやってるつもりだ？早くこの店を畳んで出てけ。でなけりゃ、生きてこの界隈を歩けなくしてやるぞ。私は、どんなに脅されても、この店を畳むつもりはありません。怖さをこらえ、震えながらも、日向さんが言い返す。はぁ？お前がさっさと店じまいすれば、お前の父ちゃんも母ちゃんも、みんな長生きできたんだよ。お前が粘れば粘るほど、周りの人間が不幸になるっての、わかってる？お前の父ちゃんみたいに、そこの若造もボコボコにしてやろうか？まあ、お前が土下座して、俺の女にしてくれって頼むんなら、若造だけは見逃してやってもいいけどよ。そんな、ひどい。日向さんは、ひどい男の言い草に、顔を真っ赤にして涙をためている。さすがの俺も、堪忍袋の尾が切れた。お客さん、今あんたが言った内容は、この店と店長に対する脅しだよ。まあ、その頭じゃ知らないだろうから教えてやるけど、脅しっていう行為は、2年以下の懲役刑、または30万円以下の罰金だ。あとさっき、店の備品も壊したよね。あれは、器物損壊罪って言って、3年以下の懲役、または30万円以下の罰金。それと、はぁ？お前何言ってやがんだ？まだ聞き足りない？じゃああえて言うけど、お前が虚偽のゴキブリ混入事件を SNS に拡散した件は、威力業務妨害。あとは嫌がらせで店長に精神的苦痛を与えた件に関しては、損害賠償を請求できるからね。なんなら、このまま出るとこ出る？こっちの証拠はバッチリだよ。ちょっと待て。お前、一体何者だ？俺はしがない元弁護士さ。あんたの言い方を借りるなら、ここいらへんを仕切ってる警察に顔が利く。いつまでもうだうだやってると、物理的にこの界隈は歩けなくなるぞ。何しろ、訴えられたら、そのまま刑務所行きだからな。くそ、お前、覚えてやがれ。俺が警察に顔の利く弁護士だと知ると、まずいと思ったのだろう。男は捨て台詞を吐きながら、慌てて店を飛び出していった。その光景を見ていた日向さんは、驚いた顔で俺に言う。高坂くんって、本物の弁護士さんだったんだね。道理でいろいろと詳しいと思った。まあ、今は現場を離れちゃってるけど。高坂くんのことだから、何か理由があったんでしょ？すべては俺の弱さが招いたことです。ある意味、俺は弁護士には向いてない。自重気味に笑うと、日向さんは、ちょっと休もうかと、優しく椅子を出してくれた。俺は、都内でも有名な弁護士事務所に所属する敏腕弁護士だった。弁護士会でも敵に回すと怖いやつだと有名で、訴訟に関しては負け知らずだった。1年前、大手広告企業で働く男性がパワハラ訴訟を起こした。その男性は新庄と言い、
会社から長時間のサービス残業を強いられ、常時上司からひどいパワハラを受けていたという。結局、メンタルを患ってうつ病になり、最終的に退職にまで追い込まれてしまった。辛い毎日に耐えられず、何度も電車に飛び込もうと思った彼だったが、その度に幼い息子の姿を思い出し、何とか思いとどまったという。彼が意を決して会社を相手取って訴訟を起こしたいと、俺のいる弁護士事務所を訪れた。その時の俺は重複して何件もの案件を受け持っており、かなり忙しい時だった。所長からこの案件を受け持たないかと言われた時、後輩をメインに立ててそのフォローをするという形でなら可能だと答えた。新庄さんには翔くんという6歳になる子供がいて、その子はなぜかとても俺に懐いてくれた。俺には幼い頃に事故で亡くなった弟がいた。おそらく翔くんと弟の面影が重なっていたんだと思う。だからか、俺も翔くんのことは素直に可愛がっていた。ある日、近所にうまいラーメン屋があるからと誘われ、新庄さん家族とラーメン屋に行った。普段は依頼人と私的な付き合いはしないが、翔くんにどうしてもとねだられ断れなかったのだ。一緒にラーメンを食べながら、翔くんから父親の裁判について聞かれる。ねえ、高坂のお兄ちゃん、お父さんはきっと悪い奴らに勝てるよね。勝ったらお父さんも元気になるよね。そしたらお母さんもよかったねって笑ってくれるよね。訴訟は神経をすり減らす。おまけに莫大なお金もかかる。おそらく彼の家族は今精神的に目いっぱいなのだろう。幼いながらも翔くんにはそんな両親の苦悩が理解できているようだった。ああ、絶対に大丈夫だ。よかった。お父さんがお兄ちゃんは悪い奴をやっつけてくれる正義のヒーローだって言ってたんだ。あはは、正義のヒーローか。よし、じゃあ一緒に悪い奴らをやっつけような。当時負け知らずだった俺は、この訴訟にも絶対に勝つ自信があった。翔くんの目の前に自分の拳を突き出す。そこに彼も拳を突き出し、コツンと小さな音を立て、俺の拳と触れ合った。この時の俺は自分の勝利を疑っていなかった。今思えば自分の力を過信していたのだと思う。訴訟相手の企業側が立ててきた弁護士は嫌なことに、俺がまだ新人の頃、弁護士のノウハウを教えてくれた人だった。こう言ってはなんだが、かなりの癖者で、やり方がとにかくえげつない。勝つために、少々の偽装は当たり前、負けたらおしまいという考え方の人だ。たまたま他の案件が重なっていた俺は、裁判当日の準備確認が不十分だった。メインで受け持つ後輩を信頼していたというのもある。証人尋問で相手が立てた人物を完全に侮っていた。企業側から何らかの圧力を受けたのか、それとも対価として金銭や昇進でも打診されたのか。相手側の証人席に立ったのは男性の元同僚たちだった。彼らは法廷で男性の立場が悪くなる証言をした。新庄さんにすれば、まるで誰かが立てた嘘のシナリオをそのまま言わされているように聞こえたらしい。仲間だと思っていた元同僚たちに嘘の証言をされた新庄さんが、怒りと失望で唇を震わせていた姿が今でも忘れられない。結果的に俺たちは敗訴した。例の同僚たちの嘘の証言が大きな敗因となった。俺にとっては弁護士人生初の負け裁判だった。裁判に負けた後、男性に向けて頭を下げる俺のもとへ翔くんがやってきていった。
嘘つき。正義のヒーローは負けないって言ったじゃないか。翔くん、ごめん。お前なんか大っ嫌いだ。そう叫んで走り去る。俺が翔くんに会ったのはそれが最後だった。その後間もなく新庄さんが交通事故に遭ったという知らせが入った。夜に歩いていたところを後ろから走ってきた車が引っ掛けてしまったらしい。運転手曰く、新庄さんは歩道の端をふらふらと歩いていたそうだ。幸い一命は取り留めたものの、全治3ヶ月の大怪我だった。俺は罪悪感から見舞いにも行けなかった。初めて訴訟で負け、人の人生を預かることの怖さを知った。今まで自分がしてきたことが正しかったのか何だったのかわからなくなった。弁護士の仕事が嫌になった。何を信じて何を疑えばいいのかもわからない。自分の中の何かが崩壊していく感覚。ほどなくして俺は上司に辞表を提出した。上司は俺に何が起きたかを理解したようで、帰ってきたくなったらいつでも戻ってこいと声をかけてくれた。それから俺はデイバッグ一つで旅に出た。2ヶ月ほど国内を転々とし、自然に触れ、いろんな人と触れ合った。俺の弟は小さい頃に交通事故でこの世を去りました。真面目でとてもいい子だった。車の運転手は明らかに居眠り運転だったんだけど、相手は弟が急に飛び出してきたって言い張って、必要最低限の慰謝料しか提示してこなかった。俺たちには法的な知識が何もなかったから、すごく悔しい思いをしたんですよ。だから俺は大人になったら自分たちのように悔しい思いをしている人たちを助けようと思って弁護士になったんです。そうだったのね。そんな俺がいつしか天狗になってたことに気づきました。弁護士先生ってちやほやされて弱い人を助けるどころか件数をこなすことにばかり気を取られてた。だから一度きちんと自分を見つめ直したかったんですよ。旅を一区切りさせ、久しぶりに自宅マンションの近くまで帰ってきて、ふらりと目についたラーメン屋に入った。そこで食べたラーメンの味が、ものすごく懐かしい味がした。翔くんと一緒に食べたラーメンを思い出し、思わず涙が溢れ出した。それがうちだったってわけね。なんだ、うちのラーメンが美味しくて泣いてたわけじゃなかったんだ。いや、美味しかったですよ。今もお世辞抜きで日本一美味しいと思ってます。ありがとう。今の高坂くんの話を聞いて、私も決めたわ。え？何をですか？決まってるじゃない。出るとこ出てやるわ。駅前のラーメン屋にやられっぱなしじゃ気が済まないもの。だから、高坂くん、申し訳ないけど力を貸してくれる？もちろんです。俺にできることがあれば何でも言ってほしいって言ったじゃないですか。俺は心からこのラーメン屋を救いたいんです。高坂くん、ありがとう。ただのバイトなんて言っちゃってごめんなさいね。いいんですよ。本当のことですし。それに、俺がまた弁護士に戻ろうと思わせてくれたのは、ひたむきな姿の日向さんですよ。だから、絶対この勝負、勝ちましょう。うん。日向さんは、目に決意と涙を浮かべながら言った。そこから俺は、証拠集めと裏取りに奔走した。もちろん、弁護士時代の後輩や仲間にも手助けをしてもらった。みんなが喜んで俺の復帰戦に協力してくれたことは言うまでもない。調べた結果、嫌がらせをしていた男は田中といい、裏の組織とは何の関係もない小物だった。駅前のラーメン屋の店主とは自動車整備工時代の仲間らしい。
駅前のラーメン屋は立地条件がいいためか、開店当初はそこそこ客入りも良かったらしい。だが、ここ最近はめっきり利用者も減っているという。理由は言うまでもなく、その味だ。よく言えば大衆的、悪く言えば特に美味しいわけではなかった。だから客も徐々に離れていった。だが店主は客が減った理由をラーメン屋ひなたに客を取られたからと逆恨みしていたらしい。そこに協力を申し出たのが例の田中である。俺は奴らが虚偽のゴキブリ混入事件を SNS に拡散した件に関してプロバイダー側に発信者の情報開示請求をした。もちろん発信源はラーメン屋の店主のアカウントだった。ラーメン屋ひなたの悪い口コミも同様に人を雇ってわざと悪い口コミを載せていたことが分かった。他にも店での営業妨害行為をビデオに撮影したデータなどを証拠品とし、訴訟提起訴状を裁判所に提出した。訴状は無事に受理され、正式に訴訟が開始された。駅前のラーメン屋は田中との関係が暴かれ、威力業務妨害の罪に問われた。もちろん多額の賠償金も発生したため、店を閉めざるを得なくなった。俺たちは無事にラーメンひなたを守れたのだ。高坂くん、ありがとう。あいつらにきっちり仕返しできたし、お店の評判も戻ったわ。賠償金もたっぷりと入ったから、これでお父さんをリハビリ病院に入院させられる。でも、高坂くんが弁護士に戻っちゃったら、ここも寂しくなるね。なんというか、私も寂しいなぁ、なんて思ったりして。弁護士としての仕事も前みたいに詰め込まないで、一つ一つの案件に丁寧に向き合いたいと思ってます。だから時間は取れますよ。このラーメンもひなたさんのことも大好きなんで、これからも毎日ラーメン食べに来ます。え？そう？じゃあ楽しみに待ってるね。それから俺はまた弁護士の仕事に戻った。今回のラーメン屋ひなたの事件は思いがけず俺の評判を上げることになった。ニュースでは激戦化するラーメン業界の悲劇として大きく取り上げられ、ラーメン屋ひなたの知名度も上がった。今では店の前に長蛇の列ができている。ひなたさんの父親はリハビリ専門病院を退院し、すでに店に復帰している。まだ無理はさせられないということで、新しいアルバイトも雇い、元気にやっている。ある日の午後、ランチ終わりに店に寄ると、ひなたさんがいつものように笑顔で出迎えてくれる。最近はひなたさんもすっかり有名人で、ドキュメンタリーやバラエティ番組に顔を出したりしている。ひなたさん、テレビ業界には女癖の悪い奴もいるって言うから、くれぐれも気をつけてくださいね。すると、すっかり元気になった大将が、俺に向かってヤジを飛ばす。悪い男はテレビ業界だけじゃないぞ。ほら、目の前にもいるじゃねえか。なあ。もうお父さん、高坂くんはいい男だよ。ねえ、高坂くん。あはは、それは俺の口からはなんとも。ありがたいことに、今俺はひなたさんとお付き合いをさせてもらっている。まあ、大将の目が黒いうちは手を出させないと厳しく監視されてはいるが。私もね、高坂くんみたいに目標ができたのよ。へえ、どんな？それはね、この店を日本一のラーメン屋にすること。え？もう十分日本一じゃない？俺が真面目な顔でそう言うと、ひなたさんと大将が顔を見合わせて大きく笑い出す。そうだな。日本一のラーメン屋には日本一の弁護士が婿に来てくれなきゃな。じゃあ、大将、俺たちのこと認めてくれるんですか？
ああ、ひなたのことよろしく頼む。はい。ひなたさんと俺が見つめ合って喜んでいると、店の扉がカラカラと開く音がする。あ、すみません。まだ夜の開店時間になってないんです。するとそこには、俺が負けた裁判の原告家族がいた。父親は左足に装具をつけ、杖をついていた。そして、その傍らに立っていたのは、あの日から少しだけ大きくなった翔くんだった。高坂さん、ご無沙汰してます。今日はどうしてもお礼を言いたくてお邪魔しました。そう言うと、奥さんと翔くんもペコリと頭を下げる。実は、パワハラ裁判では負けてしまいましたが、私のうつ病が労災に認定されました。その上、会社側の解雇も不当解雇として認められ、賠償金が支払われました。そうでしたか。この件で、労働基準局と社会福祉事務所に経緯を聞いたんです。あなたが辞められる前に、いろいろと話をしてくださっていたと。確かに、俺はパワハラ裁判では負けた。だが、彼が理不尽な労働を強いられていたことは確かだったので、労働基準局に自分が集めたデータとブラックな会社の内情を記したデータを局に提出したのだ。今後の家族の生活状況も考えて、社会福祉事務所にもこの家族のことを相談した。ある意味、その結果が功を奏したと言える。あと、私の口座に弁護士事務所名義で多額の返金がされていました。事務所に確認したら、そんなお金を振り込んだ事実はないというのです。ですが、所長さんが金額を聞いて、多分、高坂さんだろうと教えてくださいました。あのお金はさすがにいただけません。ただ、高坂さんのご好意だけは本当に嬉しく思います。私たちのことをここまで気にかけていただいて、本当にありがとうございます。すると、翔くんが、俺のすぐそばまで駆け寄ってくる。高坂のお兄ちゃん、僕、あの時ひどいこと言ってごめんなさい。お兄ちゃんは何も悪くないのに。いいんだよ。翔くんのあの一言がなかったら、俺は自分を見失ってたと思うんだ。だから逆に感謝してるよ。僕、テレビ見たよ。このお店を助けたのって、高坂のお兄ちゃんなんでしょ？やっぱりお兄ちゃんは正義のヒーローだったんだね。翔くんの言葉に、俺の中で凝り固まっていた何かが弾ける音がした。泣くつもりなんてなかったのに、俺の目からボロボロと涙がこぼれ落ちる。すると、目の前にいた翔くんも、その両親もなぜか涙をこぼしている。俺はようやくここから再スタートができるような気がした。人は何か大きな壁にぶつかったとき、壁が大きければ大きいほどひどく打ちのめされて希望を失ってしまう。潰れる前にそこから逃げてしまうのも一つの選択だ。だが、逃げずに壁を乗り越える努力をするのも勇気ある行動だと俺は思う。俺は大きな壁にぶつかって、一度そこから逃げ出してしまった。逃げ出して、遠回りして、さまよううちに、このラーメン屋で日向さんに出会った。彼女はたった一人、その小さな体で大きな壁に向かっていった。何度叩かれても、踏みつけられても、決してそこから逃げなかった。その勇気に、いつしか俺も勇気をもらっていたのだと思う。俺はこれから弁護士の知識を生かして日向さんのような人たちの手助けをしていきたいと思っている。訴訟はとにかくお金がかかる。相手を訴えたいのにお金がなくて泣き寝入りせざるを得ない人たちのために少しでも安く相談に乗り力になってやりたい。金と力に屈服しない正義のための弁護士、
そんなヒーローのような弁護士になれるよう、俺はこれから頑張っていく。